い、ドンピシャです。ぺちゃんこです。アーデットです。お願いします。はい、お願いします。というわけで雑談の第217回放送が始まりました。はい、この雑談放送は毎週ほぼ火曜日20時からニコニコ生放送のサニーショーチャンネルにて会員限定の公開収録という形を取らせていただいております。はい、よろしくお願いします。8月14日収録日でございます。はい、8月ももう折り返しですか。折り返しますね。うん、早いですね。早い。夏らしいこといこもだな。なーにもしてない。テトさんだってあれやったんじゃないの。何、太鼓の達人ドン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 。別に太鼓の達人は夏まあ夏っぽいのかわかんないけど、うん、なんか盆踊りみたいのしたんじゃなかったっけ。まあでも出る側とさ参加する側ってちょっとやっぱ違うじゃん。まあ確かにそうかもね。いや全然違うよ。感じなかったってこと夏は。感じないね、室内だし。それは感じないね。それはそれは無理があるわ。あ、まあそっか、うん、そうだね。それは、うん、そう言われちゃうとそうだ。室内だとちょっとあんまり感じない。涼しいの？でしょ、室内だから涼しいよ。でもあれでしょ、その室内に入ってくるのは浴衣の人たち。浴衣の人はそこまでいなかったかな。あれ嘘、マジか。うん、多分そうなるといよいよだね。そうだね。あれだね、どうしたんだろう、流れ着いちゃったかな。まあ台風だったしね。あー、そっかそっかそっか。そう、わざわざ浴衣では来ないんじゃない。まあ来ないか。うん、あー、じゃあ惜しいことをしたね。うん、もうね、感じれたかもしれなかったのに。うん、でも行ってないですか、そういうのは。今年は行ってないね。なあ、うん、結局もう行ってねえな。行かなそうだな。行かずして終わりそうだな。いやもう多分あっという間ですよ。だってもう今週末福岡で、と、うん、福岡行ったらもう9月だよね。もう福岡行ったら9月ではない。もう9月まだ半分ぐらいある。もう9月になるもんね。あるけど、まあでももうあっという間だろうね。だって前回さ北海道行ってからさ、うん、気づいたら1週間経ってて、気づいたら1ヶ月経ってるみたいなもんあっという間だったよね。もう1週間経ったんだと思ったもん、確か北海道の時、うん、そうね。やだわ、やだわね。何もなく終わるなこれは多分。夏感じられない。夏を感じ、いや福岡で感じられるのかもしれないけど。絶対感じれる福岡ね。あれすごい絶対的な自信が。なんかあるのかな。絶対感じれるでしょう福岡。あー、あるんですかね福岡は。お祭りとか奇跡的にやってないかな。奇跡的にね、うん、でもお祭り行く、行かない、行かないか。行かないでしょ。時間がどうかわかんない。時間がこうバチコンくれば。そうだね、よ福岡のお祭り多分。あれ何日、俺ら前乗りだね。前乗りするよね。18日って福岡にいる。18日夜にいるんじゃない。いるんじゃないですか多分。多分あれもなければ。なんか花火やってますね。あら福岡で。うん、この辺。あ、でも北九州だ。北九州、北九州ちょっと違うな。北九州は上の方だよね。うん、上。ね、小郡市は？市が違う。あれ、うちらが行く市とは全然違うとこ？もう違うね。まあ違うだろうね。違うね。あれ、それは行かないね。あ、じゃあダメかもしれないわ。あ、そうだね。ちょっと違うか。遠いって。遠いんだ。なるほどね。なんかその辺で花火はあるっぽいけど。ああ、そうですか。そうですか。まあでもそれ抜きにしたって楽しみだな。初めての。まあ、そうですね。初めての九州なんですよ、僕。ああ、そうなんだ。そうなんです。そうなの？初めての九州なの？初めてなんだ。まあ、そう。何でも聞いてくれよ。九州は俺何回、1回ぐらい行ってるからさ。俺も2回ほど。ああ。行ってっからよ。行ってっから。じゃあ何、うん、今回に関してはドンさんの方が上ってこと、立場が。まあそうだね。
そう、そうでいい、別に。多分大差ねえからな。え、何、どこ、ちなみに2人はどこ行ったの、九州。ちょっと見ていいかな。俺は地図見ていいかな。まあ、長崎から、長崎を中心に、まあ、点々と。あ、始まり。うん、点々と上の方をこう、まあ、フォローしてったって感じかな。私はね、あ、まあ、福岡はもちろん。あ、もちろん行ってる。もちろん、もちろん行ってる。宮崎県行きましたね。宮崎県なんかゆかりがあるんだよね。あ、そうなんですよ。うん、あの兄の淳がいるので、はいはいはい。いるんだよね。一回行ったことありますけど。まあ、そうね。どうなんだろう。宮崎は、うん。なんもなかったな。そう言うよね。宮崎はなんもないって、まあ聞いたことはある。あ、そうなの？すげえっていう、うん。あの、何？空港を着いて、え、だって、離れてくともう、え、俺、すごい。宮崎であれ見たいけど、モアイ像があるでしょ。モアイ像あったっけな。あれ違かったっけ、知らん。モアイ像あったかな。モアイ像あるとこあるよね。でもいいよな、宮崎。宮崎ね、でもそう、いいんですよ。なんもないからいいみたいなところはある。あるね。なかなかいいとこでした、本当に。あ、ほら、あるねっていう人もいるし。あ、本当ですか。そんなに有名どころではないのかな。そうすると。なんか、空港降りてから、うん、かな多分まあ、だんだんこう市街地の方に行くんだけどさ、うん、すごいヤシの木がめっちゃ、ね、南国っぽくなってね。そう、うん、めちゃめちゃ南国感出してるなっていう印象が強いな、うん、そうなんですよね、うん、宮崎はそんな感じ。宮崎ね、福岡がね、うん、まあ、バンドで行ったんですけど、うん、まあ、バンドで行ったからなんだろうね、多分もう記憶にございませんなんだよね。なるほどね。あっという間でしょ、だって。あてまてま。すぐで帰っちゃったり、どっか移動しちゃったりとかってことでしょ。そうだね。だから打ち上げの時に、ちょっと、うん、そっちの人と触れ合ったりはしたけど、だからそこの人が良かったなっていうイメージはあるけど、すごい優しいし、なんか、なんだ、地元思いというか。そういう印象を受け取ったのは覚えてるけど、うん、でもその街の感じとかを全然覚えてないかな。九州だったらやっぱね、長崎が良かったよ、すごく。あ、いいですか。長崎はね、良かった。佐世保だったんだけど、佐世保ガーバーでしょ。そう、佐世保ガーバーの長崎、佐世保パーキングエリアによく売ってる。うわ、まあね、良かったな、すごく。何に行ったんですか。もう一回行きたい。うん、長崎はちゃんぽん、長崎ちゃんぽん、長崎ちゃんぽん、まあ、リンガーハットあるから別に行かねえけど。ああ、そうか。リンガーハット行くから。ああ、そうだね。そう、長崎か。福岡はね、どんたくやってた。どんたくどんたくな。どんたくっていうのは片どんたく、お祭りだよね。あ、そういうお祭りがあるの。お祭りだ、うん、どんたく。ゴールデンウィークぐらいに確かやるやつ。あら、じゃあもう終わってしまってるってことか。そうそう、くそ混んでて、うん、で何食べればいいかももうわからない、どこの店も埋まってるってなった時に、うん、ふと見つけたロッテリアでなんか食べて帰ってきたっていう記憶がある。ロッテリア、うん、もうロッテリアでいいですみたいな。あ、久しく行ってねえよ、ロッテリア。ロッテリア俺もない。あんまないよね。ない。最近あんまり見なくなったな。そう言われると見なくなったね、ロッテリア。うん、ロッテリア結構レアじゃないかな今。どうしちゃったんだい。すげえ少ないと思うけど。どんどんなんか別のに変わってんのかな。変わってんの。別のに変わってることはないのかな。あ、でも絶品チーズバーガーロッテリアか。そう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 、そうだね。駅とかに時々あるんだよね。あるね。そう。でね、絶品チーズバーガー、美味しいけど、ちょっと高いみたいな。あと、ちょっとちっちゃい。ちっちゃい。ちっちゃい。ちっちゃくて高いね。結構いい値段して、あっと思った気がするわ。うん、でも、美味しいよね。うん、まあ、美味しい。美味しいは美味しい。そんな印象の福岡にだから行くんですよ、我々は。大した印象のない。ドンさんは印象がなく、テッドさんはロッテリアの。
っていうの印象が強い。その行くのか。そんな福岡に。楽しみだね。楽しみだね。まあ楽しみですね。また牛もちょっと食べたいな。牛も食べたい。どうだろうね。何回食べれんだ？チャンスはまた今回。1、2、3回。3回？3回。3回でいける全部。いけるでしょ。いけるかな。うん。なんなん、まあそうね。食べたいかな。食べたい。もう少しでも美味しいもの食べたい。一応知り合いから聞いたよ。あ、美味しい。聞いてくれたの？美味しいやつ。え、もつ鍋食べたいな。あ、もつ鍋はね、なんかね、なんか向こうの人ってあんま食べてないらしいんだけど。え、そうなんだ。うん、でも、ま、食べればうまいとは言ってた。おへぇ、うん、そうなんだ、あんまり、うん、なんかあんま食べてないっていうのを聞いたな。観光用みたいな感じなのかな。なのかもしんない。うん、そうか、うん、でもちょっと食べたいなとは思うけど。へぇ、なるほどね。そうですね。ワクワクしてきた。今週は、うん、何かありましたか。今週は、まあ、いつも通り。まあいつも通りかな。まあありましたね。俺は何、友達のっていうか、友達っていうか、あのペイさんの友達なんだけど、本来は。おう、なんか知んないけど、俺ペイさんの地元の友達と仲いいんだけど。そうだね。そう、まあ高校生の時に知り合ってから、まあなんだかんだ、うん、そう、自分の地元ではなくペイさんの地元の方とはまあちょいちょいつながってるっていう、うん、ほう、うん、のがあって、で、まあ、その友人の元に行ってきたんだけど、うん、うん、でその友人と一緒に、その友人がやってる、まあ、バー、前にもちょっと話したことあるかな。ああ、はいはいはい、なんか話ちょこちょこ出てくるね。うん、ね、友人がやってるバーがあって、あ、まあそこにそのまたペイさんの別の友人と、うん、遊びに行ったんですよ。まあ飲みに行ったんですね、普通に。へ、うん、そこに俺はいないんだけどね。いないんですけどね。 そこに俺はいないんだけど、まあ、地元を捨てた男はしょうがないよね。そうなるんだ。捨ててはいないんだけどね。しょうがないよね、離れちゃってるからね。そう、まあ普通に飲んで、うん、そいつと二人で最初は、うん、でそこを離れてからあの友達のバーに行ったんだけど、ほう、そのバーで飲んでたらね、ついにね、うん、前から、うん、会いたい会いたいと言われていた、言われていたんですよ。うん、ぺちゃんこくんのお姉ちゃん。え？ああ、うちの姉ちゃんね。そうね。俺高校生の時から存在は知っていたんですけど、はあ、会ったことなかったんですよ。はあはあ、で向こうもその聖児っていう単語だけは、うん、聞いたことがまああると。そう、あって噂では聞く男っていう感じだね。そう、じゃあね、うん、あって、ああ、でペイさんがどのタイミングか分かんないけど、うん、まあこういうグループで今やってるよっていうのを、うん、言ってたと。で、はいはいはい、でもそっからもう何年だっていう話なんだけど、ああ、相当前だよ。だって相当多分前から多分存在は知っていたけど、うん、会ったことはなかったっていうお姉ちゃんとね、ついに会ったね。へえ、会っちゃったかい。会いました。それは何、偶然会ったってことなの？んとね、でも二人で会う約束をしてた。いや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 、してないです。お姉さんとちょっとじゃああのバー行きましょうよ。まあその友人伝いで来てるよっていうことで教えてくれてたっぽくて。え、うん、姉ちゃん、エロい格好してた？姉ちゃんはね、いやちょっと女を見せてきてたんじゃない？いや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 、そんなことなかった。そんなことなかった？あのね、うん、急に俺の姉ちゃんと、うん、このドンさんのツーショットが送られてきたの俺。へえ、気まずい。いやー、面白かったねー。これが鉄道さんビビるぞ。え、なんでなんで？あのね、同じ顔？似てなさすぎる。あ、似てないんだ。マジで似てない。似てない。まあまあまあ似てないかな。俺それは、うん、あれ聞いたらまずい感じのやつ、歴史があるみたいな感じ。
多分まずくないと思うまずくないと思うけど、いやでも本当歴史どうなってんだろうっていうぐらい、その似てないんだ。顔も正直似てないかな。似てると感じた部分が、いやもう俺も言うてペイさんと長いけど付き合いは、うん、話をしてても何一つ似てると思わなかったね。へえ。あんまり自分だと分かんねえけどな。いやマジで似てない何もかもが似てなさすぎて。そんなに似てないことあるんだ兄弟で。俺ちょっと途中、うん、ペイさんの姉ちゃんだってこと忘れたもん知らねえ女だってなったの途中。あれそう、あれ誰だこいつ、こいつ誰だ。なんかもともと仲いい、その、うん、なんかうちらの界隈の、うん、女性かなってちょっと思っちゃったぐらい。へえ、そんな似てないんだ。似てない、びっくりするほど似てなかった。色も珍しいね。うん、こんなに似てないことあるんだと思って。てかまずね、姉ちゃん酒ガンガン飲むし。あー、飲んべえなんだ。うん、でテンションも結構高い、うん、高いねーみたいな感じなの。あーいやあのねやばいね、もう言っちゃってるねそんな、うん、すげえケラケラ笑う。そうだね。あーそうなんだ。うん、テンションのなんか違いというか、なんだろう、うん、テンションは高いね。基本的に高そう、普段からもなんか高そうなイメージはある、うん、し、まずなんかその日朝から海に行ってたって言ってて。あ、そう、アクティブだね。もうアウトドアなんだね。じゃあね、もうそこからちげえわと思って あんたの弟絶対海行かねえぞっつってまあ行かないね。うん、で朝から海行っての酒飲んでたっつってあ、うん、でその友達に何、朝海行って夜政治かよみたいなちょっと意味わかんないけど最高だろお前っつってみたいなこと言われてたけど観光名所みたいになっちゃった、うん、で最高だよとかってお前の姉ちゃん言ってたけどね。あ、ほんと、うん、ちょっとイラッとするその発言聞いてちょっとイラッとしたの。いなくてよかったわ。あってもいねえのに、うん、いやめちゃめちゃなんかアクティブぽいぽいです。うん、もう真逆だって。本人も言ってた。あ、そうなんだ。うん、なんか全然多分あの人と真逆だって言ってて、うん、で俺てっきりさ、その旦那さんから三人称を知ったのかと思ってたんだけど、うんうん、はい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 、さっきも言ったけどあのペイさんからだったんだね。うん、だって俺こういうのやってるよっていうのはすげえ昔に言ってたから、ね、うん、そうそう。で、俺てっきりなんかマイクラとか見てんのかなと思ってたんだけど、うん、違うらしいな。マイクラは見てないんじゃないの。ね、姉ちゃんが何見てるか知ってる。でも雑談はちょっと聞いてるとか聞いたような気がしたな。一応知ってはいるんだ。うん、そう、雑談ガンガン聞いてるっぽい。ガンガン聞いてんの。じゃあこれも聞かれちゃうじゃん。いや、ひょっとすると聞くかもしれない。聞く可能性はあるね。そうか、うん、じゃあちょっと悪く言うのやめといた方がいいな。なんで悪く言うつもりなの。そうかそうかそうか。ゲームをやんないからね、まず。そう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 。ああ、なるほど。ゲームをやんないから全くやんない、うん、もうわかんないし、うん、本当はなんかあのどこ行きのようなものとかいっぱい見れたらいいけど、うんうん、ないしとか言っててそんな上がんないしって言ってて、うん、もう雑談寝ながらクスクス聞いてるとか言って。へえ、そう、うん、めっちゃ聞かれてんだと思う。それ、よく平気でいられるねペイさん。もう別に聞かれてたら、家族に聞かれてたら俺辛いな。もう別になんとも思わないな。あ、本当に、うん、そう、うん、結構聞いてるっぽいですよ。だからそっから、うん、だからあの政治という人間をそうに認識したというか。ああ、まあ知らなかったわけだからね。こういうやつだったんだみたいな。そう、うん、そうだったらしいっていうのを聞いて、あ、そうだったんだっつって、でなんか仲いいのかなっていうイメージを俺は持ってたんだけど、うん、なんかどうやらそうでもねえんだな。んな、悪くはないよ、なんか悪くはないよ、ね、でも別にそうね、別になんも。で、何最近どうしてんの
元気とかは全然ない。ああ。いたらいたで話すぐらい。なんかあれらしいよ。え？あいつは、うん、私のことをバカにしてるって言ってる。バカにはしてねえ。あいつは絶対私のことを、すげえ兄弟で確執あんじゃん、うん、バカにしてるって言ってめっちゃ確執あんじゃん、うん、だってあいつ鼻で笑うもんとか言ってる。あー癖なんだよね。お姉さんもそれ分かってないかもしれないけど、癖、イラッとするのは分かるけど癖なんだよね。癖なの。ハッってなるもんね。鼻でフンって笑うの、あいつバカにしてる私のこと。まあ分かる。それに関してはもうお姉さんの気持ちは分かる。めっちゃ笑ったわ。確かにそうだな。なんだよそれ。うん、言ってました。そんなこと言ってた。言ってました。じゃあちょっとそうじゃないよってちゃんと伝えてあげなよ。何姉ちゃんそうじゃないよ、好きだよって。違うよ、別にバカにはしてないよっていうこと。もう言わせてるだけじゃん。あ、そうですか。全然バカにはしないけど、鼻で笑うのは癖なんだっていうのを分かってほしいね、ぜひ。あ、癖なんだね。そう、よろしくお願いします。逆に言うと、そんな癖すら分かってない姉、ね、やっぱりみたいな感じでね。 あんまり言うて、うん、うちの姉ちゃんも、うん、結構早めに一人暮らしでいなくなって。あ、そうだね。で、一回帰ってきたタイミングで俺が一人暮らしでいなくなったから。あー、そういうこと。そう、割とね、その同じ家っていうにいたのがね、かなり前だと思う。そうなんだ、うん、まあ、学生時代ぐらいって感じ。あ、もう多分そんぐらい、そんぐらい。あー、だ、俺がもうベイさんの家に行ってた時って多分いなかったんだよね。いない時だった。あ、うん、そんなレベルでいなかったんだ。そう、うん、なるほどね。いなかったから、だから会わなかったんだみたいな話はしてましたけど、うん、うん、なるほど。そう、いや、うるさかったんだよ、聖司と会いたいとかさ。うん、いつ、その友達のバーにいつ来るのみたいな。うん、知らねえよっつって。俺に聞くなって言ってたんだけど。教えてくれないとか。そう、別に言ってた。まあそれでもやっとじゃあ会えたんだね。まあそうだね。そうね、うん、ようやく。じゃあこれで俺も言われなくて済むわ。ああ、ようやく会うことができたと。でもペイさん、うん、このままだと、うん、今ちょっと前までは、うん、ペイさんの地元の仲間がドンさんに行ってたの、うん、行っちゃってたの、うん、ペイさんから離れて、うん、で今度姉が離れてく、ね、離れてくの。そうするとどんどんそのペチャンコ系が今度ターゲッティングされるから。あ、そうだね。気づいたらお前いなくなるぞ、何人も。いや、多分全部政治の元に集まっていくぞ、うん、下手すりゃだってうちのそのバーで働いやってる、そのもう幼稚園から知ってるやつ、はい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 、もう、うん、多分俺よりうちの母ちゃんとかと会ってんじゃないかな。あーあー、会ってそう、あいつ。なるほどね。うん、結構あの辺仲いいもんね。そうそう、へえ、うん、そうなんだ、うん、そう、なかなかちょっと。なるほど。うん、人の兄弟とこんなに話したの、あ、あんまないかも。飲みの席とかでもなかなかないよね、うん、人の兄弟と話すって。ないかもしんない。なかなかないし、うん、ちょっとね、何話していいかも分からなくなっちゃう。でも鉄道さんのことも言ってたけどね。うん、言ってた言ってた言ってた。あの姉、姉、姉、どうせ悪口だろう。いや、あのね、鉄道さん、鉄道さんあれ太鼓やってるでしょつってて、鉄鋼さんじゃねえか。もう間違えてんじゃん。間違えちゃった。何鉄鋼さん。確かに和太鼓の時鉄鋼ってのつけるけどね。間違えたのは俺だから大丈夫。あ、そうそう、姉ちゃん間違えてないから。よかったよかった、うん、鉄鋼さんって言っちゃったのは俺だから。あ、うん、それもなんかね。なんだよ。そうだよね。こんだけの歴史重ねてなんで俺鉄鋼さんになっちゃうの。なんだ、太鼓叩く時メガネ取るでしょ。もう何す、あかっこいい顔。あ、ほら、よかったじゃない。ああ、最終的にそうなるのね。言ってました言ってました。あ、そうですか、うん、びっくりした、かっこよくてっつって。ほら、よかった、言ってた。そう、うん、今度だから行ってやってよ。ああ、じゃあまあしょうがないな。じゃあちょっと、うん、夜明けとこうかな、うん、そう。ちょっと言ってたもん、メガネ取るとかこういうのが、うん、そうね、だから一晩ぐらいになる。そう、一晩、うん、そうだね、申し訳ないけど一晩ぐらい、うん、ああ、もう抱いてやるよ、そしたら。あ、ああ、
ない。頼むぜ。頼むよ。でもなんか面白い、面白いね。面白いことあったね。面白いことがちょっとあったが、なかなかないから。なかなかでも、俺、ペイさんからするとちょっとなんか、なんだよってなるよね。やめてくれよってならない？いやいやいや、なんだろうね。あんまり特に、え、何会うなよ、ふざけんなよとかっていうのは。やっぱあれだ、ペイさんなんかちょっと、もう他人だと思ってる節あるよね、多分家族は。違うよ。いや、俺だったら、俺の兄貴とかがなんかそう、俺の知らないところで、例えば2人に会ってなんか話して、嬉しそうにしたみたいなの聞いたら、俺もうわーってなるの。あ、そう？やめてくれよって。あんまり。いや、なるなる、恥ずかしいもんだって。身内を見られるっていうの恥ずかしいじゃん。まあ、あと何話されるかわからないからね。そうね、それも嫌じゃん。うん、でも、ペイさんなんかそう、別になんか、別にいいよみたいな、すげえすかした態度取ってるけど。もうだから多分家族だと思ってないんだよね。なんで切り離してるんだと思う。あ、そう、もうあれはあれみたいな。あれはあれでもいいよ別にみたいな。やめてよ。なんだこれ聞いたらどうすんのよ。加速するんじゃない。いや、それが鉄塔さんのことを何あの男みたいになるかもしれない。あ、なるかな。太鼓の時に。ペイさんのことはだから好きだったらなるだろうね。あ、そうだね。何よあいつっつって。うん。そうだね。でも俺と同じ意見だったらそうかもみたいな。どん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 深いとこ行っちゃうかもしれないけど。そうですか。まあちょいちょい連絡は取ってますけどね。そうなんだ。うん。なんか昔の方がテンション高くなかったみたいな話もしてたよ。ああ最近はちょっと落ち着いちゃってるってこと？なんだろう、中学校からまあ多分ね、大体の男の子がそういう感じはあるかもしんないけど、はいはい、中学校の方がなんかもっとイケイケだった。何今の俺と中学校の時の俺を比べてんの？なんか高校生ぐらいから途端にネクラになったみたいなことが言って、なんかあったのかね。それ多分ゲームじゃないですかねっていう話をして、まあそれまで要はまあ外出てたわけだもんね。スポーツとかよくやってたから。あ、まあスポーツはやってたね。そう、外でよく遊ぶ子だったから。ゲームしだしてからじゃない？鼻で笑うの。あのね、いやゲームは前昔から好きなんだけど、多分ねインターネットがダメにしたんじゃないかな。あー、インターネット、家にいりゃいいんだもんだって。テレ放題がじゃダメにしたんだね。いや、テレ放題、鉄塔さんのその世代じゃないと。もう俺らの時代は、あのテレ放題だな。うん、ASDN だっけ。あ、ASDN ISDN 上、ASDL みたいな。 ASDL そう、あったね。 ADSL か。 ADSL 全然違う。ジジイかよ。それそれそれ、やべえわ。組み替えができない。4つのアルファベットの組み替えができない。やば、今のやばいね。そうだね、昔はよく夜も遊びに友達のところにじゃあ行ってくるっつって。あ、でもまあそうだよね、遊び行ったりして、まあでも結局友達ん家じゃあ行ってくるわって夜7時頃行って。はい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 、よく言わあったわ。そうそう、で別にそいつん家でゲームするとかだったから、まあ別に変わってるないじゃあ。そう、変わってない。そうなんだよね。うん、ゲームはやっぱまあ、もともと好きだった。そうだよ。まあね。そのゲームをだね、なんかダメだみたいな感じにしてほしくないよね。ああ、言ってる言ってる。そうだよ、ね。ゲームがあったからこそ、ネクラになれたっていう。うん、なってんじゃん。ネクラにはなってんじゃん。なってんだ。いや、別にいいですよ。俺はまあ、別にそんなに変わったとも思ってないし、ね。ただまあ、スポーツはしなくなったけど。そうね。うん。うん。ああ、まあそんなもんですよ。そうです。みんなそうだから。疲れちゃうからね。ちょっと面白い体験をしました。まあ面白い。面白い感じでした。そうですね。うん。一応、まあ皆さんももうご存知の方もいらっしゃるとは思いますけれども。ほう。今月8月の12日ですかね。12日？うん。サニーションの YouTube チャンネル登録者数が30万人を超えたということらしいですよ。出ました。出ました。
ったね。行きましたね。30行きゃいいねっていう話をしてたから、うんうんうん、30行ったら、うん、まあ、なんか見栄え的に、うん、まあまあなんかちょっとよく見えるねみたいなこと言ってたけど、そうね、うん、どうですか今となっては、それわかる、なんか達成感ある？いやいや、なんかやっぱ42、3欲しいなっていう。俺ね、俺今50欲しいなってちょっと思っちゃってるぐらい。あ、どんどん50じゃん。俺56。いや、それは行き過ぎだって。倍になっちゃうじゃん、ほぼ。いや、56は欲しいな。50ぐらいやってもいい。50ぐらいやってもいいと思う。なんかいいなって思う。40ってなんか、あ、40かって感じ。そうだね。うん、50欲しい。まず42、3行きたいな。42、3ね。あ、42、3なんていつぐらいだろうね。来年。いやー、来年わかんじゃないですかね。前なんかこんな話してたっけ、なん、こんぐらい行きましたみたいな。20の時とか言ってんのかな。20の時なんか言ってた？わかんない。言ってたかな。どの時言ってたかちょっとわかんないけどね。いや、俺さ、その、うん、YouTube にね、なんかコミュニティっていう、コミュニティ、うん、っていう、なんていうの、タブというのかな、うん、があるの。うん。うん、そこに、記録として残してたのよ。10万とか、ああ、いつ行ったよみたいな、20万とかって、あ、なんかのタイミングでなんか新しくなったっぽくて、そのコミュニティタブみたいのが、あ、それのせいでさ、全部なくなっててさ、あ、分からなくなっちゃったんだ。じゃあ、そう、だから一応30とはやったけど、あ、どっかにかけるんだそういうのは。そうそうそう、へえー、全然知らない機能だったんだけど、なくなっちゃったんだね。じゃあね、うん、わかんないんだね。わかんない。なんか、まあ多分誰か知ってくれてるんじゃない、教えてほしいね。どうなんだろう、どんぐらいで10万増えたんだろうな。ああ、20万って何月だった。いや、わかんない。多分いつ1年、1年ぐらいですか。1年ちょいかかってんじゃないかな。じゃあ来年の今頃に、来年の秋ぐらいにはまあいい感じにね、40だーみたいな感じで言えてたらいいけどね。なるほど。あ、うん、まあそんなペースですか。なるほど。そうだ ね、 ね、まあそんなペースですよ。まあ伸び伸びと、伸び伸びとですね。そうですね、はい、まあやらせてもらえればいいかな。そうですね、そうですよ、うん、よろしくお願いします。いいですね。なるほど。30枚いっても何ももらえないんだよね。何にもないっすね、多分。次は100です。100かな、100で。でっけえ、あのさ、まだ俺と鉄塔さんさ、うん、10万でさ、もらえるなんか銀の盾みたいな、あ、あれを見たことないんだ。あ、ない。ドンさん家にあるやつなの。すごい飾ったの。奥底に眠ってるけども飾ってもないもん。玄関に飾れ。飾ってくれよ。玄関に飾れよ。あった、恥ずかしいじゃん、玄関なんて飾ったら。もうそれでなんかその配達とかの人にちょっと見られろ、アマゾンの人とかすげー、あれ、この金の盾があるぞ、あれ、これなんだろう、一応見られてますってなっちゃうもん、うんうん、うちのなんすって言えよ。そしたらなんか、いやいや、こんちゃーすって言えよ。そうだよ、ちゃーすってちゃーすって言えよ。知ってたらまずいわ。あ、でもコメントでありましたよ、20万人は2017年の9月だそうなので、うん、え、あ、じゃあちょうど1年だ。ギリギリ1年かからなかったね、うん、かからず。ああ、やっぱうちらぐらいだと1年かからない。かかんないで10万人を超えてるね。超えてるね。ってことはね、この調子でいけば夏休みぐらいだね、来年の。そうだね、7月ぐらい。なるほど。40万。いや、超えるといいなぁ。そうだね、そうか。待って、100万に行くには、7年やめない？7年1回やめない？7年ってやばいね。7年鉄塔さん、やばいよ。7年だったらお前らももう終わりだぞ。終わりだね。言っておくけど終わりですよ、うん、そうか。俺なんて第2の俺が始まってる可能性ある。本当だな、うん、転生してる可能性がある。なんかその時俺見つけてくれよな。うん、あー、そうかそうか、うん、まあまあまあ長い道のりですね。そうだね、まあそうですね、まあ、うん、ペースもう別に急ぐこともなく、もうね、まあペースにできたらいいね。ですです、うん、ですです、そうです、
はい、というわけでですね、はい、今週もテーマいただいております、うん、今週のテーマがおすすめグッズみたいな、うん、そんな感じのやつ、楽しみ、うん、楽しみだよっていうので、まあいくつかいただいているのですが、出ました。ちなみに2人は最近なんか、うん、あーこれ買っていいぞみたいなのあった？最近買っていいぞ、うん、あれよかったねこれ。ちょっと待って、なんか俺買ったはずなんだけどな。いや俺もなんか買ってるはずなんだよ。何そのレベルで、だから何も響いてないじゃん。何をちょっと待てばいいの？あのね、そもそも、うん、あれ俺キーボードを新しくしたのって俺言ったんだっけ？いや聞いてはないですね。聞いてはいないですね。まあずいぶん前なんだけど、俺結構キーボード好きで、うん、キーボードが好き。そう、なんかカチカチカチとかさ、うん、もうその打ち心地だとかで結構キーボードが眠ってるんですよ、うちに。ほう。でやっとゴールしたの。ゴールこれだっていうのに出会ったわけね。そう、最近なんだかんだ、うん、なんかね軸っていうのがあるのよ。まあ押した時のそう、ゲーミングキーボードと言われるものにはその、うん、はいはいはい、青軸とかさ、赤軸とか茶軸とか、その打ち心地が違うみたいなのがあるんだけど、とうとうねそれを抜きにしたねリアルフォースので高いやつだやつをね買ってしまいまして、はい、なんぼじゃ、2万円ぐらいかなのやつね。何がいいのよ。あ、ない、あのね打ち心地がいいんですわ。打ち心地がいい。そう。はははは。なんかね、その軸でこう打ってるのが普通のキーボードみたいなんだけど、うん、無接点方式みたいな、ちょっとね独自の方式なのよ。無接点？無接点。そう。触れないの？触れないんだと思う。だからカチカチじゃなくてなんかねカタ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 みたいな感じなの。押した時の風圧でやってるわけだ。じゃあマジすごっ、パッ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 パ感じになってんのかね。そうだと思う。多分敏感なんでしょう、だから下の部分が。ああ、そうなのかな。多分そうだよ。へえ、すごいね。そう、やっとこさ、うん、結構ねレイザーのやつとか、うん、マジェスタッチってやつもあるんだけど、うん、マジェスタッチ、そう、そういうのもあったりして、そういうのいろいろ買ったんだけど、やっとこさ最近ゴールして、ああ、もういいと、もういい、もうこれでいい。あー、なるほどね。多分これが本当いい買い物でしたね。そこはまだ手を出したことがないんだよな、リアルフォース。俺もないや。噂には聞いてるけど。そうでしょ。聞いたことある、うん、リアルフォースは本当にこれはだよって。これはね本当そのキーボードなんかゲームとかするとか以外に、うん、こう打つ仕事とか、うん、やってる人はね本当におすすめしたい。本当に俺じゃん、うん、まさにそんなの。あ、テッドさん、そうね、テッドさんなんて、うん、もう多分ね自分が打ってるよりちょっと先に打ってくれる。一文字二文字、夢なんだそれ。一文字二文字先に俺がもう打たないで勝手にやってほしいっていうのは夢だから。あ、ちょうどだよ、ちょうどちょうどだね。じゃあね、リアルフォースすげえ、先に打ってくれるから。先に打ってくれるんだね。それ2万そう、逆にね逆に、うん、すげえ、マジか。いや、いいんすよ。まあ、まあ、2万円で買えるのか。うん、今のは冗談なんでね、もしかしたら本当にして買って打たれねえって言われたらびっくりしちゃうんで、そうだね、すいませんでしたっていうことになるんで、それはないですけど、うん、本当に打ち心地はいいです。あ、本当に、うん、ちょっとこれちょっとおすすめしたい。あとでちょっと僕もおすすめ、お似てますけど、うん、僕じゃあペイさんがキーボードなら僕はマウスですね。お、マウス来た。うん、ただ少年だな。ただね、なんだろう、よくゲーム、パソコンゲームやる人って、うん、そのショートカットを欲しがる
ですよ。俺とキーボードの、の横にね、そう、マウスの横にボタンがついてたりとか、キーボードの数字キーがついてるようなマウスが今は結構あったりするんだけど、うん、そういうタイプのものじゃないんですよね。うんうん、本当にめちゃシンプルなマウスで、何もないやつだよね。もうなんだ、マウスの2つのボタンとクリクリと、あとページを戻る進むのボタンがあるだけかな。一般的な本当やつなんだけど、エルプロさんから勧めてもらって、もともとはあの人に勧められちゃうとね、うん、わりかしガチのやつ教えてくれっからね、あの人ね。マイクロソフト、マイクロソフトさん、渋いよね。そう、渋いんですよこれ。マイクロソフトさんが出してるクラシックインテリマウスっていうんですけど、ね、出た、インテリ、インテリマウス聞いたことある、聞いたことある。これね、まあ見た目もシンプルで俺は好きなんだけど、うん、このなんだろうな、ちょっと思ってるデカめなの、気持ち。あ、そうなんだ。マウス自体がね、うん、あのね、ちょっとちっちゃいのかと思った。レーザーとか使ってると多分ちょっとでっかく感じると思う、うん、レーザーのなんつったっけ、本当に、俺が今まで使ってナーガヘックス、ね、そう、ナーガヘックスとかあの辺使ってると、うん、多分でっかく感じるんだけど、うんうん、でも手の収まりがね、俺は気持ちよすぎて、これがピタッとくる、ピタッときて、ほんと昔からあるマウスでしょ、それの復刻かなんかじゃなかったっけ、うんうんうん、ちょっと前になんかまた出ましたみたいなのがあったような気がしたけど、うん、でも一応なんかなんだろう、ゲーミングとしても使えるようになってて、うんうん、なんか細かくいじれるんだよね、なんて言うんだろう、ああいうの解像度じゃなくて戦士っていうのかな、なんかあるよねマウスって、うん、DPI だかなんだかみたいな、そうそう、なんちゃら DPI みたいなのを細かく400から3200いじれるみたいな感じかな。おー、そうなんだ、確か、うん、そんなん書いてあった気がする。 DPI がまず何なのかもちょっと分かんないけど、ね、うん、俺もちょっとあんま分かってないから、うん、あんまりいじってないんですけど、それよりも手で持った感じがフィットする、ドハマりすぎて。あー、なるほどね、うん、それでゲームやったりしてんのじゃあ。してる。だから最近で言うとデッドバイデイライトとか。あー、まあ、なるほど。要はサイドボタン使わないやつだったらいいよね。そう、全然いい。あー、うん、かな。なるほど、かなりおすすめで、お値段もね非常に安い。安い、安かったよね。安いの？非常に安い。安かったはず。今アマゾンだと多分3500円ぐらい。あー、あー、そんなもらんもん、いいですね。買えちゃいますので、すーごくおすすめ。なるほどね。うん、使いやすさはもうほんと、あ、うん、間違いない、間違いないです。そうなんだ。ええ、じゃあ俺がキーボード、うん、ドンさんがマウスと。なるほどね、じゃあそうきたら俺はね、おすすめあるんだよね。ある、うん、ありますか。俺のおすすめはね、トラスコ中山の、トラスコ中山の軽量樹脂台車っていう台車なんだけど、台車台車買ったの？ああ、台車をね、最近また買ったの。ああ、そう。そう、あの前も買ったことあるんだけど、うん、もう一個欲しいっつって。あら、台車買ったんだよね。そう。それは、サイスケ先生の方らへんで使っ、まあまあ言ったらそうだね。ああ、和太鼓をさ、運ぶときに、まあ、台車をこう使って運ぶんだけど、うん、うん、それがまあなんかちょっと数がちょっと足んないなっていつも思ってたの、台車の、うん、そう、何回かに今分けなきゃいけなかったりとか、うん、しなきゃいけないなってなった時に、あ、俺台車買おうかなっつって、おう、そうで買って、このね、で台車ってさ、どれ買えばいいか分かんないじゃん、台車って言われても。いや、まあ、台車って言われても分かんないね。でもね、このね、トラスコ中山のこの台車ほんと大正解だね。マジですごい。え、いや、それは何、調べた方がいいね。トラスコ中山っていうのはもうほんとこれ大手ですから。あ、中山の大手。はい、何、これね、軽量樹脂台車。俺が買ったのはカルティオホワイト 780×490、折りたたみハンドルストッパー付き、書いてある。あ、 MPK720WSS ですけど、僕が買ったのは。もうわかんないけど、うん、これいいですよ。皆さんもね、あ、もうほんと台車だわ。そう、ほんとに台車、軽いしね、
まあ、軽量、うん、そう、もし台車が欲しいなってなった時は、うん、本当にトラスの中山買うといいと思うよ。あ、これかな、軽量樹脂台車、うん、あんまりカルティオ、カルティオ、あ、これだ、カルティオカルティオだね。あー、なんか本当は一般的な台車だな、うん、なんかそうでしょ、あれだね、ビート版みたいになってんだね、そうそう、でもなんかちょっとね、ちょっとなんかこう未来感もあるでしょ、穴がいっぱいシャーシーに開いててさ未来感、ミニ四駆を思い出すし、それ軽量しか、これはもう軽量のために開けてます、肉抜きのやつね、そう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 、 あー、いいぞ、これ何、足元のあのこのさ銀の部分はこう踏むとあれかい、パタンって倒れる、パタンってなるなるなる、そりゃもちろんなる折りたためるよ、あー、折りたためる、いいぞ、うん、いいね、そうか、それはいいね、いやーでも人生で2個も台車買うとは思ってなかった。あれ、あ、そうなんだ。そう、あ、まあ、1個 はなかなかその和太鼓の、まあ、プロが いるんだけど、うん、俺が所属してる和太鼓経典っていうところに、まあ、その人が子供が生まれたっていう祝いだっつうので1個台車あげたのよ。ほうん、まあよく使うであろう、そう、よく使うだろうし、まあ、うちらも使うからさ結局、うんうん、でまあもう1個はあげてないからこれ俺んだっつって、俺のだって言い張って包んでる車誰も触んじゃねえっつって、うわ怖俺用のだっつって、うん、置いてあるわ、はあ、いいですよこれ、皆さんもぜひトラスコ中山もよろしくお願いします、なかなかねえよね、でも台車使う機会、いやほんとね、俺も、ま、今度また買おうと思った時に、うん、なんかちょっと違う形も行ってみたいじゃんとか思ってすげえ悩んだんだけど、うん、まあでもやっぱり落ち着いちゃったね、落ち着いた、やっぱりここにトラスコの買い物に落ち着いちゃう、うん、あ、やっぱ落ち着くもんなんだね、そのアマゾンって評価があるじゃん、うん、もう桁違いなのトラスコ中山のこれだけは、あ、マジか、うん、他はなんか、ま、トラスコ中山商品は結構それでも評判がいいんだけど、うん、でもなんかこう6とか、うん、まあ10とか30とかなの、うんうんうん、その評価の星はね4つとかなんだけど、レビューの件数、そうそう、レビューの件数の数が、うんうんうん、ただそのトラスコの中の俺が買ったのはカルティオは178レビューの件数があって、すごっ、星が 4.5 なの、高っ最強じゃんこれ最高なんだよね、だからね、すげえ、これには勝てなかった、勝てないねそれは、うん、はあ、そうなんですよ、なのでね、いいですねそれは、まあ、間違いないわ、まあお値段も、うん、どうなんだろう、うん、あんまりその、まあ、台車の平均、台車の平均分かんないね、アベレージ、うん、分かんない、だから、まあ、まあこんなもんかなみたいな、8500円って感じだね、うん、そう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 、うん、なるほどと、まあ、我々のおすすめを紹介したところで、じゃあ皆さんもどういうものを、まあ、最近いいなと思ったのか、うん、はい、教えてもらいましょうかね、はい、例えば、そうめんさん、男性の方、そうめん、どうさん、ペットさん、こんばんは、ペットさん、一緒になったな、一緒になっちゃったね、初メールです、初なの、うん、2人にしちゃった、テーマのおすすめグッズとは少し違うかもしれないですが、うん、違う、私がこの間アマゾンで頼んで今日届いて食べた、お、夏によく食べるそうめんの変わり種を紹介したいと思います。そうめんの変わり種、そうめんに変わり種があるかな、その名も生そうめんでいいのかな、生そうめん、生そうめん、生そうめん、調べていいのね、いいんじゃない、調べましょう、この間火曜サプライズというテレビ番組で、まあ、女優さん、とある女優さんが少し興奮しながら紹介していて気になったので Amazon で買って食べてみたのですが、うん、これがくっそうまいです、マジ、もちもちで喉のどかしが最高、なんのどかしのどかし、のどかしわかんない、うん、これを一度食べたら普通のそうめんにはもう戻れないかもしれないです、どれだろう、なんか評価1、お値段は普通のそうめんより少し高めなんですが、お中元で送れば大受け間違いなしです、は、夏は生そうめんで決まりです、ってそうめん食べたくなってきた、そうめん、生そうめん、ちょっとわからないな、生そうめんがどれか、結構種類があるな、なんかいろいろ出てくるね、どれだろう、商品名まで欲しかったな、商品名欲しかったな、そういうとこだぞ、なんか生そうめんで調べたら Kindle 版のバキガイデンが出てきたな、ええ、なんだろう
バキがそうめんと戦ってた時かな、とうとうイメージしてしまった、ね、そういう時あった、イメージを超えてそうめんと戦い出した時かな、最強だっつこいつは強えみたいなあ、それでか、そうすると、うん、まあ出るのも納得だね、なんだろう、え、生な、ちょっとわかんない、そのままいけるってことな、意味がわからないけどな、生そうめん結局やることは一緒でしょ、でもやることは一緒だと思うんだよね、で多分茹でなくていいとかじゃないの、つけて食べる、え、え、そうなのかな、いや、ちょっと、いや、俺も嘘だよ、嘘だよ、わからない、そんなことないよ、それは、まあ、そんなことないとは思うけど、すげえ粉っぽい、うん、そんなことないだろうなとは思うけど、パッサパサのやつが来るぞ、多分ちょっと気になるけどな、ここまで絶賛してると、そうね、そうだね、うん、食べたい時期ではあるからね、いや、今、うん、本当いいよね、うん、つるんと行きたい時あるよね、うん、そうか、まあちょっと気になるね、ちょっと気になりますね、うん、確かにちょっと気になる、ちょっといいよ、続報を、そうだね、求む、うん、求む生そうめん、うん、続きまして、うん、はいはい、女プロハッカー3級30歳級、うん、があるのか、うん、何しろ皆さんこんばんは、こんばんは、私のおすすめグッズはハッカ油です、あ、名前は聞いたことある、ハッカ油、なんかで前もなんか前もなんかで出たね、なんか聞いたことあるね、ハッカ油、うん、ハッカってあのハッカか、あのハッカじゃない、多分、うん、スッとする、アメちゃんですげー、アメちゃんのやつよね、うん、おばあちゃんが最後にくれて、これじゃねえやばあ、これじゃねえや、はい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 、すんすんすんじゃってなるやつでしょ、ごめんねえってなって、それが黒糖のやつしかないのみたいな、こっちがいいや、うわありがとう、結局結局やっぱいい子なんだ、俺まで言うさ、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 ハッカ油は虫よけと夏の万能グッズなんですよ、はいはいはい、ハッカ油、ハッカ油ね、ハッカ油か、うん、ああ知ってるよそんなの、うわ、さっきの子供、さっきの子供が出てきてるな、出てきたね、ありがとな、やっぱいい、いい子ではあるから、いい子ではあるから許して、ドンさんの家に G が出没しました、あ、そうだね、どうなったよあれ、いや、2匹目が出たよ、やっぱりいった、終わりだ、終わりだ、もう雑談の話だ、次の日にもう1匹出やがってよ、お前はもう終わりだ、終わりだ、お前はもう殺意しかわからなかったよ、もう、うわ、だからもう聞くわ、全力で殺してやった、もう、うわ、お前んちいけねえわ、お前んちもうお化け屋敷、やだいや、マジやだったよ、しかも今度のは、うん、あれ弱ってるやつとかじゃなかったから、元気なやつね、もう全力ピカのやつ、ピカピカ全力、うもう全盛期でしょ、トイレ入ろうとした瞬間パラーッ、なんでお前んちのそのパラーってなんだよ、トイレ前はどうなってんだよ、お前んちのトイレ前多分すげえ通りやすいってことだ、前はね外にいたの、今度中に入っててもう開けた途端に出てきて、もう、わあ死ぬかと思った本当に怖え、やばい、もうまあそんな感じで出たらそうですけども、前にもその G 対策の話でアロマがいいという話が出ていましたが、うん、ハッカ油はゴキブリよけによく効きます、あら、なんかミントとか結構いいんでしょ、そういうなんかツーンとするのが苦手なのか、うん、うん、はあ、匂いいいっていうね、まあ薬屋で980円ぐらいで手に入りますと、割とでもするね、んそこそこ、まあ、どんぐらいのサイズなのにも分かんないけど、たっぷんたっぷんのなんか樽みてえなのかもしれないし怖え、そうか、うん、あれぐらいだったらそれをぶちまいとけば、そうだね、スースーしてたら多分寝れねえし、さすがにこれだろうな、うん、私は北海道から引っ越してくるときに、うん、G を見たら死ぬと思い、うん、自分で、まあ、そういう虫よけとかね、うん、を作って、リセッシュのように部屋にスプレーしている、あーだからハッカ油を、うん、なんかその霧吹きみたいなのにして、あシュッシュしてるってことかな、なるほど、はあ、冷蔵庫の裏、冷蔵庫や棚の裏、寝る前のシンクにはハッカスプレーを定期的に直接かけます、ほうほうほう、うん、ほら
面倒だなと思う場合は店で売ってる天然ハーブのゴキブリよけを芳香剤のようにいろんなところに置いてみてはどうでしょうかと。あのこの人の場合はそのハッカ油とアロマの虫よけエフェクティブアロマスプレー。何それ、わかんない。エフェクティブアロマスプレーアウトドアスキンも買ってカーテン周りや部屋などに撒き散らしてると。へー、効果あるんだ。効果あるみたいかな。どこがいいの、どこに吹きかけると一番効果がいいの。あいつらどこから来るんですかね。そう、まあやっぱりなんか壁すり抜けてるぐらいに思うんだよね。隙間だよね。だからそれこそ排水管とかさ、そういうとこじゃない。それ以外にだって穴ってあんまないじゃん。ないね。そう、ないのよ。そういうとこだと思うけどな。エアコンのとことかかな。うん。まあ、発火は虫除けの他にも効能がいろいろあって、うん、まあ、例えばリフレッシュ機能とかね。ああ、リラックスできたりするってことかね。はいはいはい、殺菌、消炎消臭。ああ。その他、胃腸がすっきりしないときに、その発火油をコップ一杯の水に一滴垂らして飲んだり。鼻炎や咳の時には適度に濡らして鼻の下や胸に塗る。マスクにスプレーして使う。首にかけるタオルやストールの首に当たる部分にさっと吹きかけると冷えピタ効果もあります。何それ？なんだね、そんなに優秀なの？オールナイミーなの？オールナイミーで思うじゃん。すげえね。まあ、ただ猫とか小鳥にはアロマオイルやハッカは毒になるので、あ、動物はね、動物飼ってる場合はちょっと難しいんだ。そうだね。ああ、それ辛いですね。ね、うん、人間には赤ちゃんに使えるほど問題はないと。ああ、そうなんだ。ああ、なるほどね。へえ。ああ、あんま発火のこと知らねえな、だから。よし、あんまり知らないよね。発火って言ったらもう本当飴、ね、飴ちゃん、飴ちゃんしか知らない。缶に入ったやつの、うん、そうほぼ外れと見てたからな。白いくて残ってるやつ、うん、また戻しちゃうもん。サクマドロップ、ね、サクマドロップ、そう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 、うん、そうか、なるほどね。なるほど、そうなんだ。じゃあ買ってみた方がいいんかな。どうだろう。続いて、はい、うん、白滝親方さん、女性の方。おい、選手の皆さん、こんばんは。こんばんは。私の夏のおすすめ商品をご紹介します。うん。来福が間もなくなお三方。ん？来福？福岡に行く。ああ、なるほど。なんか福が来るみたいな感じで、すげえいい感じの言葉に見えるけど。日焼け対策はされる予定ですかと。ああ、うん、日焼けね。お天気にもよりますが、日中に、観光をされるなら、ぜひとも日焼け対策。と、おすすめするのが、スプレータイプの日焼け止めです。スプレー、私は手がベタベタするのが苦手なので、そのスプレータイプの日焼け止めかなり重宝しています。出かける前にシュッとするだけなので楽ちんなのもおすすめポイントです。ぜひお試しを。日焼け止めって俺あんまり、沖縄行った時使ったじゃないですか。ああ、使ったね。あの時はなんかもう本当に焼けちゃうからね。焼けちゃうからっつって、うん、普段は全然なんだよな。使わないよね、あんまりね。男だからかな、やっぱり。あんま気にしない。女性はもう、やっぱ夏になると。女性はだってもう、うん、やるでしょう。ペッタペッタするし、日傘とかもさしたりするだろうし。うん。でもやっぱあのクリームタイプのちょっと面倒だったね。面倒だよね。うん。塗るっていうのがね。そう、面倒だった。スプレーならいいんじゃないですか？スプレーだったら確かに良さそうではあるけどね。いや、必要なんですかね。必要かね。まあ、その将来的な目で見ると、あ、やっぱりそんないいもんではないんじゃないの。太陽の光なんて注文は、確かにな。紫外線なんて注文は、確かにな。だって今福岡はあれ、うん、強いんかな。厚め結構。西はどうなんですかね。いやー、どうだろうね。ちょっとわかんないけど、まあ少なくともこっちよりは南なわけだから、かな、昭和みたいなところあるんじゃない。まあでもそうかもな。もうちょっと考えた方、全く考えてなかったわ。まあ歩くんだったらね、うん、考えた方がいいかもしれん。確かに、なるほど。スプレーしとくだけでいいんだもんね、うん、そうだね。ちょっとかけとくだけ。それさ、なんか汗かいたりしたらなんか混ざって大変なことになんないのかな。ああ、そういうのはちゃんとやっぱ計算されてるか、ね、いや、ちゃんとされてるでしょ。
美味しい味になったりするのかな、汗ちょっとうめえなみたいな、うん、どうなんだろう、ちょっと対策したしてもいいかもしれないね。そうね、うん、続きまして、はいはい、ゴブリンレッドさん、女性の方、はい、のさんぺさてとさん、こんばんは。こんばんは。私のおすすめグッズはカツの式美姿勢習慣の座椅子です。座椅子、カツの式何美姿勢習慣カツの式合ってんのかな。カツのはカツ、勝利に野原の式でカツの式、カツの式、首で美姿勢は美しい姿勢の習慣の座椅子、美姿勢座椅子、あーちょっとあれだ、おけつに穴開いてる、穴開いてるタイプ、エロいやつだね。美姿勢習慣ラズベリー、美姿勢習慣カツの式、カツの式気持ちいいっつってるよ女の人が肩甲骨クイあーなるほどねー、うんうんうん、この人は、デッドバイデイライトとかのゲームをね初めてやったんだって、うん、テレビゲームと本体でソフトを購入したと、うん、で、いつも絨毯に座ってゲームをしていたので、まあ、猫背になると、まあそうだよね、まあそうね、うん、でだんだんと体も痛くなってきて持病の足の病気も悪くなりそうと思っていたところにこの骨盤矯正の椅子を見つけて思い切って 2,3 週間前に購入しました。ほう、うん、骨盤矯正の効果は期待せず姿勢よく座ってゲームできたらいいなぐらいの気持ちでしたが、うん、なんと腰痛もなくなった上に足が細くなってきました。うそー、そこまでは、またーん、ね、久しぶりに実家に帰ったら母親に足細くなった？あらと言われたので確実に効果は出てます。まーた、たまたま、じゃあでもたまたまはどうだか、そんな勝野式美姿勢習慣、定価1万80円お一ついかがでしょう。いい値段、そこそこするんだな、そこそこするな、そこそこするね。でもこういうのってそこそこしないとちょっとこう不安にならない。まあわかる、うん、1800円とか言われても、うん、確かにね、つけやってなるよ。ああ、その値段だったらちょっとありうるかもなってちょっと今思ってしまったよ、うん、こういうさ、なんかドーナッツっぽいのでさ、背もたれがないのはなんか見たことあるんだよな。あ、そう、なんか腰掛けて、うん、それでなんか背筋はピンとするんだよみたいな。はあ、これってでも椅子の人は終わり、無理だよね。椅子の人はもう無理だ、座椅子だもんね、これ。カツの式の椅子ねえの、椅子、その座椅子じゃなくて、座椅子じゃないバージョンね。うん、なんか段ボールに乗っけるんじゃねえか、あれなるほど、うん、あればいいな。効くんかな、いや腰にいいとかだったらちょっと気になっちゃう。椅子用クッションがあるな。あ、椅子用クッション、背もたれのある椅子用クッションがある。ああ、そういうんだ、そういうんだ。でもこれ欲しいな。7500円、あ、割かし。クッションにしたら結構だな。携帯できるクッションもあります。トラベルクッション、カツノ式、カツノ式2100円。おっ、まあ、でもなんかそれ効果なさそう。ね、そう、安いからダメだ。安いとちょっと、でもあれですよ、トラベルクッションですからね、持ってけるっていう。あ、カツノ式医学博士の低反発円座クッション抹茶。おっ、カツノ式、カツノは誰なの？カツノさん、カツノさん、カツノさんはなんかやっぱその権威なわけだよね、多分ね。そうだね、多分そうだと思うよ。なかなかその背骨に関しては、背骨の人だよね、多分ね。背骨の人だね、背骨を抜き取れる人だよね、上からスポーンとね、ナルトにいたな、うん、それで直して戻してくれるのがカツノ式でしょ。怖え、怖え、一回ズルズルズルって全部と、ね、取られちゃうの。へぇ、こんなにあるんだ、カツノ式。いいなぁ、なんか気になるね、こういうのもね。いや、姿勢はね、直したいんだよね。いや、まあ、結局さ、椅子に座ってって出てもなんかどんどんだらしなくなっていくじゃん。そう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 、うん、楽な姿勢、楽な姿勢ってなってほんとダメだなと思うから、うん、で腰痛やっぱ未だにやっぱ隠れてるから、隠れる、まあ、特にドンさんは特にそうだよね。いや、まあ、俺も腰やっちゃってるけど、そうドンさん特にやっちゃってるからな。たまに、あ、
って時あるからね、やっぱ。いや、わかる。これはちょっともう、カツの式じゃない。カツの式にやっぱ頼る。これはありっすね。確かにありかもしれんな。この椅子用クッションにすればいいのかな、俺は。まあ、椅子じゃない。そうだね。椅子用クッションでいいと思う。買ってみようかな。ちょっと。うん、ちょっと買ってみようかなと思います。わかる。俺もちょっと、必要な気がする。アマゾン行ってるかな。アマゾンはね、カツノシキ、カツノシキの扱ってない、来ないかもしれん。バシカメじゃない？あった。あった？あんの？あるな。これ多分これだな。わかんないよ。本当にカツノシキそれ？え？いろんなシキあるかもよ。多分これだと思うけど。コンパクトっていうやつなんじゃないかな、この椅子用のやつって。ちょっと背もたれがちっちゃいやつ。うん、あーこれか。7500円。美姿勢習慣コンパクト、たーけーな。あ、椅子にやってるわ。あ、やってる、椅子にやってる、やってる。うん、多分これだよね。なるほど。自分の椅子に行けるのかも。ちょっとあれだよね、ちょっと不安じゃない。俺の椅子でも広めだから多分行けると思うんだよな。大丈夫じゃねえかな。ただそうすると感覚変わるからね、座る感覚が。そうなんですよ。ちょっと高くなるってことだもんね。あ、そうね。うん、ああその分椅子を下げればいいか。まあ下げれんなら見てもいいかも、これ。ちょっとそれ聞いてからにしようかな、じゃあ俺は。うん、ちょっといい、そうだね、俺もちょっと試してみようかな。お、うん、ネイビー、コンパクトネイビーでしょ。ネイビーとラズベリーがあるけど、やっぱラズベリーにしてほしいな。ラズベリーはちょっとね、ちょっともうピンクだから。もうすげえピンクだよ。さすがにきつそう。ネイビーカートに入れる。うわ、早い。木曜日に届くな。早い。やったぜ。よし、やったぜ。いいじゃん、持ってけるじゃん、もしかしたら。福岡まで持ってきてよ。じゃあ次いきますよ。はい。はい。続きまして。はーい。ブサイクフェロモンさんなんですよ。名前。名前いいっすね。名前とそんな、どうした。ブサイクフェロモン。ああ。三四郎さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。いつも楽しく拝見、拝聴させていただいています。あどます。今回のテーマがおすすめグッズとのことですが、皆さんはこの暑い時期、汗をかいた後に脇の匂いが気になったことはありませんか？ああ、脇ね。脇ね。気になるというそこのあなたにお勧めしたいのが、うん、デオナチュレソフトストーン W という商品です。ありますね。使い方は簡単で、太いリップクリームのようなこの商品を風呂上がりに脇に塗るだけで、うん、翌日の脇汗の匂いの心配がいらなくなります。翌日私の場合は左の脇だけ蒸れると独特のフェロモンを発生していたのですが、言い方、言い方するね。この商品を使ってから一切なくなりました。本当にすごい。使い心地は塗った直後は少しスースーし、なんだろう、薄にってなんだ、なんだろうな、まあ、なんかの香りがするんだって。で、短時間でそれも消えると。そういうのが苦手な人でも使えます。さっと塗るだけでいいので、減りも遅く、去年買ったものを今年も使っております。ちなみに、女性用、男性用とあります。あ、そんな違いがあるんだ。うん。そこのあなた、手術をする前に一度使ってみてはいかがでしょうか。あー、そう。へぇー。すごいね。風呂上がりに使って次の日も減って、うん。結構長持ちするんだね。相当長持ちだね。それか寝てる時にその、脇の間でこうなんか、充満してくれて、染みついてくれるのかな。ああ、なるほどね。そう。シャー混ざってくるのがいい感じ。密着してくれるんだろうな。へぇー。すごソフトストーン W だって。ああ、ね。ソフトストーン W。でも俺もなんか、ぬりぬりするやつは使ってたな。ソフト、なんでしたっけ今の。ソフト今のはデオナチュレのソフトストーン W っていう商品ですよ。W。なんか、見たことあるな、あの。色が白となんか水色っぽいのなかった。青いやつ。青いやつ。これ見たことあるわ。男性のやつで。俺これ買ってたけどな。これそうなんだ。すげえなんかおしゃれなやつだなと思ってたけど。はー。匂い気になるだったんだね、これね。なるほど。へー。入れ物おしゃれじゃん。はー。
なるほど。いいですね。いいですね。続きまして、うん、くるくるパーコさん、女性の方。くるくるパーコ。うん。ドンテツペイさん、こんばんは。こんばんは。くるくるパーコです。はい。今回おすすめグッズということで、うん、私の夏の過ごし方を少しご紹介したいと思います。あれ、なるほど。うん。夏におすすめのものがあるかもしれない。おすすめがあるからこそのやつね。そうそうそう。そう言ってくれるや。とにかく暑いがエアコンはもったいない。使いたくない。お、うん、あ、いいじゃん。最初の皆さんはお金で解決というアダルトの生活だとお聞きしておりますが、うん、今年就職したばかりで安月給な私はそうはいきません。まあ、うん、そうなのかもしれないね。うんうん、そこで私がよくやってるのは、濡らしたタオルを冷凍庫で凍らせるということです。濡らしたと、ね、単純ですがこれがかなり涼しいです。そして最近、うん、来るな、エアコンをつけるとさらに涼しいということに気がつきました。崩壊しちまったよ。クソバカだな、バカだな、全くの盲点でした。うわ、いつもは薄着に冷凍タオルだったのですが、うん、エアコンをつけるようになってからというもの、うん、少し厚着をし、しっかり毛布をかけて寝るようになりました。うわ、まとめさせていただくと、うん、エアコンが最高、これに限ります。皆さんも試してみてはいかがでしょうか。なんだよ、みんなやってんだよ、やってんだよそれ。やってんの、みんな。まさかエアコンを勧めてくるとはな。まずね、トータルでじゃあおすすめグッズどれだったんだよ。エアコンだよ。エアコンだね。じゃねえかよ。エアコンですよ。エアコンがいいぞと。あ、まあ、みんなもね、エアコンって知らんかもしれんけど、ないかもしんないけど、うん、そうね、おうち扇風機とかかもしんないけどね、 あるんだよ、エアコンっつうのが。エアコン最強。これが最強。本当に涼しいから、試してみたらいいと思うよ。そうだね。みんなも。いや、タオルどこ行った？マジ。本当だよ。本当だね。もう手にした。続きまして、はい。アキさん、女性の方。ほい。ドンさん、ペスさん、テッドさん、こんばんは。まま。こんばんは。テーマがおすすめということで、ペットを飼ってる方におすすめのものをご紹介します。うん、うん。いいじゃないですか。ペットの毛が生え変わる時期や、普段でもキャットタワーや布団についたペットの毛って掃除機でもなかなか取れなかったり、うん、コロコロしてもなんだか取りにくい時ってありませんか。あるね、ある、うん、全く取れんもんな。結構しぶといよね、そう、奴らは。その時におすすめするのが、一網打尽というペットの抜け毛掃除の道具です。そんなのあんの。一網は一つの髪の毛。おうん、そっちね。が打尽っていうのがあると。ああ、これがね、見たところなんか四角い、あ、四角い、なんかね、ほんとだ、コンクリートの塊みたいな。嘘でしょ、ね、うん、のをなんかやるみたいだよ。形状は10センチほどの正方形で、重さが 45g ほど。わ、ほんとだ。色はグレーで少し硬いウレタンのようなものです。うん、優しく布団などをこするだけで毛がごっそり取れます。へぇ、強くこすっても取れる毛の量は変わらないそうです。これ逆側は何になってる、どうなってる、特に何もなってないんだ。ブラシがついてるとかでもないんだね、うん、でもないな、細かい繊維とかなんじゃないかな。へぇ、こんなんあんだ。毛足が長いカーペットやあまり大きなカーペットなどは手間がかかるので向いてませんが、うん、例えば夜寝る前に猫の毛が気になって掃除したくなった時とか、猫を撫でながらキャットタワーを掃除するのにはおすすめですよと。へぇ、うん、ちなみにこの一網打尽に毛がつくことはほぼないと。へぇ、で、2年ほどは使用できるとのことです。お値段も1000円はしませんので、お試しで買ってみるのもいいかもしれません。すげぇ、いいじゃん。ちょっと買おうかな。テッドさん買ってみなさいよ。いや、気になるよね、やっぱりすごい。いやー、すごい、うん、まあ、こいつらほんと、ね、つまれたっても毛が抜けるからさ。そうだよね、うん、どうかしてるんだよあれ、服とかにもすごいつくでしょ。いやー、もう服ついて、だからあの部屋着とかさ、昔は結構黒いの着てたの、うん、黒いので部屋着にしようと思ってたけど、最近はそれできなくなっちゃったからね。あ、黒は超目立つから。ですよね。そう、だから
そう、部屋着はもう目立なるべく目立たないやつっつって白いのとかにしてる。へぇー、すごい。こんなあるんだ。ほんと一網打尽にしてやりたいわ。一網打尽いいですね、これ。早く。あ、安いわ、アマゾンだと。安い。下届くな。早いなぁ。うん。買っちゃうね、これ。ローマ字で一網打尽って書いてある。一網打尽。超いいじゃん。買っちゃおう。へぇー。なるほど。よし。良さそう。もう今、カート入れたぞ。さあ、じゃあラスト。うん。うん。花子まるまる二重顎さん、女性の方。二重顎がや。これ。どうさめさてとさん、こんばんは。こんばんは。最近皆様のマイクラ実況が何より生きがいの花子まるまる二重顎です。と、うん。今回のテーマは便利グッズについて。うん。うん、私が紹介したいものは、うん、リアルな現実世界のものではなく、おう、ズバリマイクラであってよかった便利なものです。あら、何は、はあ、なるほどね、そういう、そう来た、こう来たの、何を言ってんだい。なるほど。実際に私、花子丸丸二重顎が趣味のマイクラフルネームで言わなくていいんだよ、やっていて便利なものがたくさんあったので、それをぜひ皆様の冒険に活用していただきたいとお便りしました。あれ、それはいいじゃん。それはなかなかいいじゃないですか。独断によるランキングがあると。あ、ランキング形式な、うん、1位からもいっちゃうね、よくわかんないから。あ、1位がいっちゃう。1位が、うん、森の館を制覇して手に入る不死のトーテム。何それ。まず森の館、まず森の館って何、館があるんかい、わからん。2番が海底神殿で手に入るスポンジ。あへー、そうなんだ、海底神殿、うん、3番がメサバイオームにあるテラコッタ。全然わかんないね。なんかデザートみたい。何にもわからんわ。うん、4番が、うん、エンダードラゴンを倒した後に行けるエンドシップにあるエリトラ。うわ、知らないね、それも。あの後になんかあるのか。なんかあるんだ。なんか、だからあの後になんか行けるんじゃねえの。全然知らん。一個も知らん。一個も知らないね。ああ。まだまだたく、あ、5番目が、ポーションを作るための醸造台。醸造台、これから行くネザーで手に入るもので作れます。ポーションやエンチャントがあると便利ですよ。あ、これそれがあればなんか作れんだな。あー、あーは。へー、まだまだたくさんありますが、あとは皆さんがぜひ冒険して手に入れていただきたいです。これからも頑張ってください。へー、なるほど。そう、全然知らんことばっかり。全然わかんないね。これは全部あれかい、今回のアップデートで増えたのかな。いや、そうじゃない、そうじゃない、じゃないとうちらがこんな知らないのおかしいもん ね。うん、あの森の館みたいなやつって昔動画内かなんかでなかったっけ。気のせい、ほんなんか森の中に何かあったっつって、あれは違かったかな。それは嘘、チラとやったやつじゃないだろ。あれ、そう、誰とやってんだよ。違うだよ、それ違うだよ、違うだよ。誰とやってんの、うちら以外のやつ。あれはジーンか、ゲームして。ジーン、あ、ほら、前からあるちょっと。前からある、前からある、みんな前からあるっつってる、すげえ。二、うん、人ももしかしたら言ってるっぽいな。そうなんだ。なんかそうね、やりたいこといっぱいあるから、ちょっとこれはありがたい情報だったな。まあありがたい情報ですね、これ。ちょっとどんどんやっていきたいね。そうね、テラコッタっていうのなんか撮ってるらしいけども、もはや。え、あれ、この間撮ってましたよ、撮ってるピラメッドのおしゃれなやつ。あー、ブロックかいや。あー、なんかちょっと違う色のブロック、変な色のやつ。あれがもうそうなの。あれがテラコッタ、あれがテラコッタ。へぇ、それはなんか、おしゃれ、おしゃれな建築できるよみたいなこと書いてあった。はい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 。なるほど。へぇ、いいですね。いいですね。うん。なるほどなるほど。なるほど。ありがたい。うん、ありがたいね。いやー、いいですね。どんどんマイクラ熱が高まってくるね。そうだね。そんなこともできるんだっていう。いいですね。いいですね。というわけでテーマに関しては以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。ございました。もう早速買っちゃったものもあるしね。あ、俺も買っちゃいました。うん、今注文しました、うん、私。あ、そう、経済回してこうぜ。いや、回してこう、回してこう。そうだよ、せっかくね。
ではまあ普通のお便りも、いくつか紹介していきましょうかね。お願いします、うん、まずは南さん女性の方。はい、うん、お三方こんばんは、南と申します。こんばんは。もう少しで福岡イベントですね、うん、そうなんです、こんな真夏に福岡に来るなんて頭がおかしいんじゃないかと思いますが、やっぱ暑いのか。やっぱり暑いんだね、うん、おすすめの、スポットへ注意点などをお伝えします。うん、いいですね。いろいろ書いてくれたけども、ちょっと端折り気味で紹介しますね。まず注意点、うん、福岡は暑いです。暑いんだ、うん、特に、街中は照りつける太陽と照り返すアスファルト、反射するビル、走り回る車で、外はモワモワに暑いです。ああ、そういう都会の暑さだ。なるほど。ああ、なるほどなるほど。扇子、うちわと、あと歩くときにはドリンクとタオルを用意すると最適だと。ああ、やっぱそういうの気をつけて歩けよってことだな。なるほどね。基本的には地下街や建物、デパートなどを通って暑さを回避してくださいと。ですが、その反面、めちゃくちゃエアコンが効いてるところも多いです。ああ、極端にね。あ、それは汗をかいた体で入ると冷やしすぎてしまうこともあるので、特に女性の方々は羽織るものやストールなどがあるといいですと。難しいね、うん、調整が。この酷暑と先日の大雨でエアコンが壊れてるところがあったとか、人口密度でエアコンが効いてないところも多々見受けられますがと。なるほど、注意した方がいいよってことだね。体調管理、特に体温管理か。続きまして、街の方は大丈夫だと思いますが、中洲を中心に、うん、基本的に飲食店などは日曜日が定休日です。あら、あれあれ、そうなの。そうなの。休むんだ。昨今は観光客が増えたので無休のところも増えましたが、日曜日は行きたいお店などはきちんとチェックして予約が必須です。チェーン店だとまあ大丈夫だと思いますが。なるほどなるほど。そして福岡の人間は意外と美味しいお店を知らなかったりするので、あら、あれ、気軽にどこの店が美味しいなんて聞かれても、どこ入っても大体美味しいとしか答えられません。基本美味しいからってことなのかね。まあそうなのかな。意外とラーメンは好みで分かれますし、基本的には観光客の皆さんと同じくググって探していますので、詳しい人以外には聞かないであげてください。なるほど。大体博多華丸さんのツイートを遡っていればおすすめの店が紹介されています。ああ、なるほどね。確かにあの人が言うところは間違いなさそうな気がする。なるほどね。まあ確かにちょっと体調は気をつけ、体調管理はでもやっぱちょっと気をつけた方が良さそうだね。気をつけた方が良さそうな気がする。わかる。ホールの温度とかもさ、うん、あんまりああいう大きいところってそんなすぐに気温、体温が変わったりしないから。そうだね。そう、ね、そう、だからもし来られる方はなんかちょっとこうパッて羽織れたり脱げたりとか、うん、寒いなーってなったりしね。血を持ってきた方がいいと思う、うん、そうだね、うん。ちなみに、うん、雑談で話されていた平田ナーセリー、あれはタンズマン、はい、出た、懐かしい。ですが、町から数駅離れているのと駅からも離れているのでタクシーが必須になります。ああそうなの。ああそうなの。タクシーでいい。三人称ファンとしては行ってほしいので、どこ行き撮影の際にはレンタカーがおすすめです。レンタカーめちゃくちゃ安いと。ああ安い、そうなんだ。なるほど。ナーセリーのためにどうだろうね。レンタカーか。まあでもせっかくだからってのはあるけどね。いやあるね。あるけど、あるけど今まで忘れてたからな。忘れてたねー。ああ今思い出したわ。思い出した、ね、そういえばあったな、平田ナーセリー。平田ナーセリー。どんぐらい前に出てきた単語かももうあんま覚えてない。うん、なんで出てきたのかもちょっと覚えてねえな。うちの方だけにしかないのかいみたいな。そうだわ、そうだわ。その時か。で結構あれか、ホームセンターの名前が出てきて、そうそうそう、何平田ナーセリーってすげえなんかキャッキャしてた気がするわ。言ってた言ってた。ああなるほどね。そうか。ああ本当に結構ちょっと市街だな。市街にあるんだ。やっぱそういうとこにあるんだね。なるほど。そういうとこに、うん、ちょっと興味はあるな。興味はあるけど行っても何もしねえとは思う。何にもしないよね。ね、何か買いたいのかってなりましたで終わるだろうな。うん、では続きまして、はーい、カジカジコさん女性の方。おっほい。三四郎皆さんこんばんは。こんばんは。こんばんは。
8月19日に福岡でサニショーさんのトークイベントが開催されるということで、福岡についていくつかご紹介させていただきます。うん、ありがたいね。ありがたい。教えてくれるね、何も言わずとも。ね。いいですね。方言。お。とっとーと。とっとーと。とこれは便利な言葉で、うん、これ予約してる？ご飯取ってる？とか、うん、この席予約してる？予約2つも入ってない？予約、などなど、うん。うん、すべてとっとーとで通じます。それだけでいい。とっとーと、この席とっとーと、ご飯とっとーと、返事もとっとる、とっとーとで通じる。はぁ。とっとーと、とっとーと、とっとーと、そんな使うかな？そんな使うのかなぁ。他には、〇〇すると〇〇するけん。あー、するけんは、うちのおじいちゃんよく言ってたわ。あ、そう。そう、長崎とかのす、なんとかけんとかいう。なんとかたいとか言ってた。あぁ。なんとかちゃんねぇ。あるまるなんだよね、などなどいろいろあります。あー、なんか可愛いね、でもね、やっぱ方言は。うん、あー、うん、いいなぁ、方言。地域限定だと、うん、ブラックモンブランという当たり付きの棒アイスが有名です。棒アイス？ブラックモンブラン？ブラックモンブラン。さっぱりとしたバニラアイスにチョコクランチがついても、あれ？モンブラン要素はどこ行っちゃったの？あれ？チョコクランチがついた、バニラアイスにチョコクランチがついたんだって、なんか。なんか見たことあるな、これ、うん。あれ、なんとか棒、馬か棒みたいなやつじゃねえの？あれ、これ、なんだっけ？これ、似たようなやつあるこれ、あるよね、これ。これ、知ってるな。知ってるよね、これ。これ、ブラックモンブランって名前じゃなくない？うん、違う名前で。チョコバリ？あるよね。ある。見たことある。名前は知らねえけど。うん。これ、コンビニで見たことある。あるよね。それとは違うやつなのかな？違うやつなんでしょうね。違うやつなのか、まあ元祖なんでしょう、多分ね。あ、そうだね。元祖なんだね。あとは、ポテトチップス、九州醤油味。ああ、限定のやつか。醤油味。九州の甘めの醤油味です。程よい甘さで気がついたら一袋ペロリといけちゃいますと。あ、いけちゃいそう。そっか、甘いのか、醤油が。あとは、うまかっちゃん。うまかっちゃん。なんか聞いたことある。うまかっちゃんは有名だよね。こっちでもなんかスーパーとかでなくってと思うな。1979年から発売されているインスタントラーメンです。豚骨味のラーメンで、博多駅の中、マイングやスーパー等に売ってますので、ぜひ買ってみてくださいと。うまかっちゃん。へぇ。美味しそう、うまかっちゃん。豚骨。他にも、通りもん、にわかせんべい、チロリアン、南蛮往来。南蛮往来なんていうのかな。美味しいお菓子が売ってるんで、お土産にぜひ。なるほど。ああ、そうだな。お土産ちょっと。通りもんは、俺買って帰ろう。何なんですか？通りもん？通りもん。通りもんっていうね、博多通りもんっていう、おまんじゅう。まんじゅうだ。おまんじゅう好きだ。甘いおまんじゅう。これが結構美味しかった。ペタペタしてる。美味しい。好きだったな。なんか、気軽に食べれた。なるほど。なるほど。いいです。お土産悩むな、確かに。悩むね、確かに、ね。うまかっちゃんでも気になるな。うまかっちゃんはね、買う、俺。うまかっちゃんいいっすね。買って帰る。うまかっちゃんいいね。そうだな。お土産もちょっといろいろ聞こう。そうだね。うん。あんまりこう、あれもこれもってなるのもあれだもんね。全部送りたいわ。マルタイラーメンとかは売ってんのかな？何マルタイラーメンって。マルタイラーメンってあるよね。棒状のやつ。棒ラーメン。棒ラーメン。あれ、うちよく出てたんだよね、子供の頃は。そうなんだ。母親が九州だから、っていうので、なんかうちによくあって、これよく食べてた。マルタイラーメン懐かしいな。これちょっと久しぶりに食べたいな。細いんだよね。細麺なんだよね。細い細い。まあ九州のラーメン細麺だからね。ああそうなんだ。うん。ラーメン食いてえな。ラーメン食いてえ。わかる。九州ラーメン食べたいね。ラーメン食いてえわ。ラーメン一回は食いたいな。まあどっかのタイミングで食べれるでしょう。うん。食べさせてください。食べたい。うんうん。ああいいっすね。うん。いいっすね。オーラーメンか。では続きまして。はい。キッチュさん、男性の方。あ、松尾隆じゃない？あれそうだね。なんか俺最近よく松尾隆って言ってる気がするけど、なんでだろうね。なんでだろうね。おこんばん。
あ、こんばん。挨拶だね、多分ね。うん、挨拶。うん。あれは、雪の降りしきる確か2月頃だったと思います。急に始まったね。始まったね。うん、私は田舎に住んでいるので、通勤は車、片道40分。うん。冬場は1時間半ほどの距離を毎日通っていました。うん。なるほど。その頃の私の愛車は、フォルクスワーゲンのタイプ2でした。うん、これがまあ移動販売などを行っている可愛いバスを想像していただければ、それあの可愛いやつだよ。あーあれ、ね、はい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 、あれね、可愛いやつ、うん、あれか。その日の前日はその年の一番の降雪で、雪かきをするためにいつもより2時間以上早起きし、1時間前に家を出発しました。うん、うん、うん。私の通勤ルートは山を越えなければなりません。そこの除雪は大抵後回しにされることが多く、その日も参道に入った途端、自分で輪立ちを作らなければならない状態でした。うん、まあ、つまり、すげえ雪道を、行ったってことだね。うん、で、まあ、そのフォルクスワーゲンは、1967年の車だと。うん、もう、あれ作ってないんだよね。うん、もう作ってないね。うん、暖房とは名ばかりのエンジン熱を車内に送り込む方式。すげえ。わなので、寒さの前では全く意味をなしません。そして、峠を越え、下り坂に差し掛かった時点である異変に気づきました。うん。アクセルが、踏み込んだ状態で凍りました。うん、あら。え？やばくない？そんなことがあんの？先ほどお伝えした通り、暖房はなく、車内と、車外の温度はイコールになっています。なんなら隙間風も入ってくるので体感温度はそれ以下でした。やば、はい、それなら変わるのも無理ないなぁなどと苦笑いをしている場合ではありません。本当だよ。死ぬね。上り坂で踏み込んだアクセルのままで下り坂に突進することは死を直結すると言っても過言ではありません。ね、うん、プチパニックの中、かろうじてギアをニュートラルに変え、うん、うん、初めて、人生で初めてアクセルを手で戻すという作業に取り掛かります。はぁ。吹かされたエンジンはうなったまま、かじかむ手でアクセルを引っ張り、なんとか生き残ることに成功しました。怖っ。幸い他に走ってる車もなく、事故につながることはなかったものの、あれは本当に死ぬかと思いました。うわ、うん。まあ、そんなことがあった車は、その後もブレーキオイルが走行中に抜けて、ブレーキペダルがスッカスカになり、サイドブレーキがかろうじて停車したり。ああ、マジ？右折時に、助手席のドアが遠心力で開いたりしました。やばやばいじゃん。 GTA とかでぶつかりまくった時そうなるけどね。そう、 GTA であるやつ。今となっては楽しい思い出、最後はエンジンをかけることが深いのになったのでお別れをしました。皆様も、旧式の車に乗る際はご注意。ああ、なるほどね。古いよね。古い車ね。いいけどやっぱそういう問題があるよね。それは怖いわな。すごい。幼稚園の頃か、もうちょっと過ぎたぐらいに、うちの近所のに住んでた石川さんって人が、フォルクスワーゲンのすごい古いタイプのに乗ってて、で、それを、で、乗ってなんかどっか行こうってなった時に、途中で止まっちゃって、エンジンかけるときに、かからないから押してくれってなってて、押した記憶はある。うわ、頑張った。やっぱ、そういうもんなんかね。そういうもんなんだね。だからね、古い車。あるんだ、押すこと。整備も、あるある。初めて。人生であれで一度きりじゃないかな。ビーチボーイズ以外であるんだね。ある。あるんだよ。出てきたわ。その絵、出てきたわ、一瞬で。そうか。終わるんだよ。まあ、古い車も、まあ、かっこいいけどね。あれ欲しいと思ってた時期がありました。俺もワーゲンとか超かっこいいなと思ってたけど、やっぱその いざ乗るとちょっと、まあ、あれ、ね、まずウィンドウ手だみたいなのとかから始まり、カセットしか入んねえとかさ、ほんとそういうのをさ、可愛いと思える人じゃないと乗ってらんないよね。知識も豊富にあって、そうだね。そう、まあ、その財産的にも余裕があって、かつ、そう、もうちゃんとできるとかね。自分でもなんかある程度の整備ができるみたいな人じゃないとちょっと手出せないよね。怖いよね。うん、怖いと思う。毎日ちょっと見とかないとっていうところはあるだろうね。ね。不意に動かなくて乗れないとかになっちゃったら、大変だもんね。
ど、ね、時々だけどその、あのルパン三世のさ、うんうん、CM に行く時に乗ってる車あるじゃん。あーあのーはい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 、ありますあります、あれってなる、あれあるじゃん。あ, そうだ、ね、ああいうのに乗っているなんかちょっと渋めのおじさまみたいな、うんうんうん、時々街中で見かけるけど、なんかすげえなって思うよね。やっぱかっこいいよね。かっこいい。ルパンのやつってあれ結構変わってる車だよね。うん、俺が見たのは、それか、あれかわかんないけど、後ろに、うん、要は、バッグを、トランクを置くところがないから、うん、はいはいはい。後ろにその紐でくくりつけてて、それもまたかっこよかった。あー、うん、いいね。革製のトランクでさ。いいね。わーっと、こだわってんなーと思ったけど。それはかっこいい。かっこよかった。あー。あ、これどっちだろう、なんかちょっとバギーっぽいのもあるな。あーバギーっぽいのもあるよね。バでも言ってんのバギーじゃない方じゃない、多分そう、うん、ミスタービーンが乗ってるような方。そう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 それですわ。久しぶりに聞いたわミスタービーン。はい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 、なるほどね。かわいいかわいい車だ。かわいいやつね、うん、じゃあ続きまして、うん、はい、特上牛タンさん、女性の方。はい、はい、ドンさん、ペーサーテッドさん、いつも動画拝見しております。 ありがとうございます。私には付き合って10ヶ月になる彼氏がいます。あれなんかちょっと星が流れるやつ。あー、ええー、なんか、うん、そうだね。なんだろう、星でカタカナの2で星を流すやつ。雲行きが怪しいぞ、これ。お互い社会人として、社会人2年生として平日はお仕事をしているのですが、うん、週に何度か寝る前にお電話をしています。うん、ここで、酸いも甘いも経験されてきた三人称さんにお悩みの相談なのですが、うんうん、大好きな彼氏と電話をしている最中でも、寝る前のお布団の中で電話をしているので眠くなってしまいます。彼の声を聞きながら意識がぶっ飛んでいることも、聞いたふりをして電話を続けているのですが、とても眠いのです。うん、大好きな彼といっぱい電話をしたいのに、睡魔のせいでできません。あの、うん、目をがつぶってる大なり小なりでかなんか やつ。今絵文字ね。どうしたらいいでしょう、アドバイスください。 TOT で泣いてるやつです。どあの鉄道さんから見てそれどっちなの、本当なの？どっちってどういうこと？いや本当なんじゃない？本当だよね。多分本当に。じゃあ本当に言わなきゃいけない。悩んでるんだと思うからちゃんと答えてあげて。本当？まあそうだね。そのうーん知らねえわ。そうなんだよね。そうなの。そうなんだよ。知らねえこればっかりは知らねえな。 あんまりね、その気を悪くしないでほしいんだけど、知らねえの。そうそうなんだよね。そういや、なんかそうなんだよ、すげえ、ね、悪くは言ってないんだけど、うん、悪く言うつもりは全然ない、ね、全然一個もない、うん、一個もない。でもね、知らないんだよね。そう、知らないな。本当にその知らねえんだな。うん、うん、これはあれだよ、別にそのどうやったら寝ないかっていうことが、その方法がわからないとかじゃなくて、うん、そのこの内容をしているの知らねえなっていう感じ。そう、うん、そうだね。どうすればいい、いい、うん、じゃねえんだよな。そうだ ね、 そうだね、知らねえの。うん、知らねえな。だな。中学校の頃とかなんかでもあったけどね、やっぱずっとなんか電話してるみたいなのあったでしょ、みんなも。うん、まあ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 、あったかもしれないな、そういう。そうね。大人になってからでないな。長電話みたいなのはなくなったね、ほんとにね。全然なくなった。電話しないし。電話しないもんね。うん、あんまり電話が好きじゃない。うんうん、今はもうほんとにないしな。そうだね。この間久しぶりに女の人と電話したのは、俺で E プラスの人から電話かかってた。チケット委託サービス E プラスの人から、スマチケは大丈夫ですかみたいなので電話かかってきた時に、久しぶりに女の人と話した。心配されてるわ。うん、心配されてる。うーん、あー、うん、
頑張ってくれ。そうだね。そうだね。そうだね。眠くならずに頑張れるしかないね。うん、仕事頑張ってくれ。あと、眠くてもね。そうだね。よかったね。でもね。幸せそうで何よりね。よかった。おめでとう。おめでたい。うん。続きまして。ああ、こういう悩みもあるんだな。匿名希望の主婦さん、女性の方。はい。お三方、こんばんは。こんばんは。お三方にしてみたらくだらないことなのですが、聞いてください。うん。今日、結婚10年目の記念日なのです。あら。すごいね、10年か。10年。今、夏休みの子供たちを連れて実家に帰っているところなので、うん、主人には会えないと。あ、なるほど。うん、なるほど。ご主人は働いてるのかな、だからね。で、お母さんと子供たちは実家に帰ってると。はいはい。うんうん、そして残すところあと4時間ですが、うん、連絡がありません。あれ？まあでも仕事中なのでこれは仕方がないと思ってはいると。うん。主人は私が初めて付き合った女性であり、サプライズとか気の利いたことはできないから期待しないでとは言われております。うん。とても優しく小煩悩な人で10年幸せに過ごしてきました。おー、いいじゃんね。けどやっぱり、いわゆる、スイートテン。ああ、なるほど。これをスイートテンと言うんだね。スイートテンって言うんだ。スイートテンダイヤモンドのやつでしょ。そうだ。ああ。そのスイートテンはつまり結婚10年目のスイートテンだったんだ。そういうことだ。なるほど。初めて気づいた。スイートテンって、それか。そういうことなんだ。ああ。はあ、なるほど。うわぁ。知ってるわ。スイートテンダイヤモンド。スイートテンダイヤモンドの CM 知ってる。やってたね。最近聞かねえけど。最近見てないかも。やってたわ。やってたよね、よく。スイートテンダイヤモンドってなんか、綺麗な声で言われてた気がする。うん、まあ、それにちょっぴり憧れていましたと。うん、プロポーズも、うん、私からでしたし、うん、婚約指輪もありませんでしたので、まあ余計に。あ、なるほどね。なるほど、なるほど。その頃いろいろあって、まあ買えなかったけど、ひょっとしたらみたいなところもちょっと考えてはしまったと。うん、あ、お三方は記念日に対して否定的だったと記憶しております。いや、そんなことはない。そんなことはない。否定まではしてないよ、うん、肯定もしてないけど、うん、こんな愚痴を送ってしまって申し訳ございませんけど、やはり悲しいのでサニーショーの動画を見て夜を過ごすことにします。なるほど。世の中の旦那様方、10年に1回ぐらいは奥様にサプライズとかいかがですかという。ああ、いいと。確かにいいんじゃないですかね。そうね、なるほどね。まあ、何もなし、言葉もなしとかだとやっぱちょっと寂しかったりするのかな。そうだね。まあ気持ちとしてね、うん、うん、いいんじゃないですかね。まあ、確かにそのいい話としてさ、なんか、うん、まあ手紙でも電話でもでなんか、10年ありがとうみたいなのはちょっとなんかいい話で聞くもんね。いい話だね。うん、今まで何も言っていなかった人がなんかそういうと節目にちょっと言ってくれたみたいなのはなんかちょっと確かにいい話だなと思うよね。うん。うん、なるほど。なるほど。そうか、そうか。なるほど。いいじゃないですか。はあ。まあでもお仕事もね、大事なことだね。まあそうですね。そうだね。タイミングが悪かったね。そう、そういうのもあるもんね。帰っちゃってるからね、お盆でね。だからまあいいかってなってさ。うん。ちょっとキャバクラでもみたいになるもんね。いや、ならないよ。ならないスイートテンっていうのは、そういう甘い夜の10時みたいな意味だから。うわぁ、そういう意味なの。なんでそっち側に行くの。あっちはあっちでスイートテンかもしれないよ。うわぁ、崩壊させようとしている。いや、そんなことないと思いますけどね。そりゃそうだろ。そりゃそうだよ。なるほど。そうか、でも10年だったらなんかやっぱ、なんかあったらいいなとは確かに思っちゃうのかな。まあ、思うよね。そのーっていいんじゃないですか、ね。確かに、男性目線でもまあ10年は確かに節目な気はするもんな。まあ節目だね。10年って長いからね。そうだよね。実際問題。そうか。でもこういうのだから、我々もちょっとちゃんと注意しておかないとだね。記念日。いや、そうだね。奥さんを傷つけてる可能性もあるわけだからね。そうね。なるほどな。うん、スイートテンか。スイートテンダイヤモンズ。スイートテンダイヤモンドはやっぱりそれなりにスイートテンなあれなのかな。お値段。いやー、お値段。そうでしょう。今って知らそれで出てくるのかね。スイートテンダイヤモンドなんかあれだろ、アマゾンとかで売ってんだろ。嘘。やばそう。あ、楽天でスイートテンダイヤモンド通販やってんな。やってんな。あ、でもピンキリだぞ。あーピンキリ。一番上に出てきたのが多分50万出てきたけど。ほんとだ、10万出てきたね。その隣に3万4000円のがある。いや、やっぱ高いやつがある。スイートテンダイヤモンドで3万4000円か。
まあ10年どうにかバレなければね、バレなければ、バレなければね、でもこのそうだね、一番上で出ちゃってるのは買わない方がいいね。一番上で出ちゃってるのはもう買わない方がいいじゃん。調べたら一発だもん。もうこれ、まあ、即バレるよね、うん、バレちゃう。どうなんだろう、おめでとうっつってわーってなってさ、うん、楽天の通販で買ったってなるとやっぱり人しようかね。やっぱ響きは良くないよね。いや良くないよ。通販、楽天っていうのもなんかあんまり響き、ちょっとね、まあ楽天には申し訳ないけど、うん、そんなに良くはないかもしれない。まあアマゾンも同じだけど、うん、いや通販がそもそも、そう通販で買うもんじゃない。済ませちゃうっていうのがね、うん。ジャパネット的になったら良くない？うん、いやダメか。やっぱダメか。ダメっす。ダメ。買いに行かなきゃダメなの？そうだね。毎日忙しいよ。なかなか行けないよ。でもさ、パカッとやるじゃん、イメージ的に。うん。あれさ、別に通販で買って中にあれパカが入ってんでしょ？あの箱。パカセットで買えばいいんじゃないの？パカセットがあると。もちろん来るでしょ？オプションで多分パカって書いてあるから。うん。あ、本当にチェック入れるのか。それをチェック入れて、そうするとちょっとお値段もちょっと上がって、うん、ひょっとしたら日付もちょっと変わっちゃうかもしれないけど、お届けの。やばいね。それはやばいわ。私の問題だよね。うん、そうそうそう。パッとできれば。家ってあのコンビニ受け取りにすればいいわけでしょ、だから。そうだね。そうだね。うん、コンビニとか郵便、うんうん、郵便局、そう、ドメインにしてもらって。ドメインにしてもらって。あとはやっぱなんかおしゃれな渡し方、ね。そうだね。渡し方とかパッケージの、うん、次第だな。オムライスの中に入れといて。そうだよね。だから食事に行って、指輪詰めてくださいっつって詰めてもらって。ガリッつって、あら。ソーセージかなんかにこう詰めてもらって、うまく。で、ペラッと。あら、みたいな。あら、これはあれ、怖くない？歯かけないのかね？こんなん。いや、下手すると行くでしょ。あれはどっから生まれた文化なんだろうね。ご飯の中に指輪を入れるって。はぁ。なんだ。入れちゃったんだろうね。ね。なんでそれが素敵とされたん？出るんだろう。あんまりいいと思わないけどね。それだって指にできなくない？じゃあ一旦ちょっと預かりますねって言ったら多分綺麗にしてもらうわけでしょ。そうだね、うん、でまた結局ね、うん、出してもらってつけるんだもんね。うん、なんだろう、ちょっと嫌だよね。嫌だよ ね、 ねあれやった人なんだろうね。うん、あんまり喜ぶのもちょっとよくわかんないけど、ね、まあつってね、口から出してまあってなる意味がわかんないけどね。うん、ちょっとよくわかんないけど、まあ、ね、うん、なるほどね。面白いこと考える人もいるな。本当だね、うん、まあでもそうか、そういうことも気を使うのがやっぱ結婚っつうことなんじゃな。そうだね。まあそうですね、思いやり、じゃの思いやりですよ、うん、旦那は大変じゃの。では続きまして、うん、はい、よったん、三女性の方、よったん、はい、恋愛相談ですよ。おー、悩んどるね。悩んどる。どんさん、ペサテトさん、こんにちは。こんにちは。いつも楽しく配信を見させていただきます。そうっす。お、差が多かったね。早速三人称の皆さんに質問があります。うん、はい、皆さんは将来の見えない相手とのお付き合いできますか？そんなん誰でもそうじゃない？現在私は夢を持ちつつフリーターの彼と交際をしております。あ、そっちはね。ああ、そういうね、うんうん、とても素敵な彼で、これまで会ったどの男性よりも好きです。うん、なるほど。しかし社会人の私と夢を追いかけつつアルバイトに励む彼、生活のスタイルも職への考え方も真逆です。うん、本音を言えば大好きな彼と結婚し、彼の子供と一緒に幸せな家庭を築きたいです。うん、でも彼の現在の状況や社会をちょっと甘く見ているような考え方、そして彼自身に結婚願望があるかもわからない点を考えて踏まえると、うん、このままお付き合いをしていいのか不安になってしまいました。あーねー、わかるよ。そこで先ほどの質問に戻るのですが、もし皆さんだったら、うん、大好きだけど先が見えない相手とお付き合いをし続けますか、それとも未来を考えて、まあ、別れる決断をしますか。三人称さんの意見をお聞かせいただけると幸いです。まあ悩んじゃってる時点でちょっと厳しそうだけどね。そうね、うん、それを気にしちゃってるからすでにあんまりね、あんまり気にし、うん、最初ってあんまそこって気にしない部分、うん、長く付き合っていくとでも絶対気にしていくと思うよね。うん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 、すでにだったらちょっと怪しいけどね。うん、
そうね。まあ私なんかはどちらかというとこの彼、出会った経験がある。あ、彼側の立場。彼側どちらかというと、はいはいはい、そのまあ以前はね、私でさえお付き合いしたことがあるんですよ。でまあ、その頃はね、演劇はやめてコントをやってた時とかだったのかな。うん。でまあお付き合いしてた人も。まあそういった関係のことをやってて、うんうん、でお互い長い間、まあ、付き合ってたんだけど、うん、やっぱ最終的にたどり着くのは、うんうん、どうするっていうことなの。お互いあお互いね、このどうするみたいな。まださ何かでこう花開くとかじゃないわけよ。はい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 、お互いもう分かんないの、この先どうなっていくかみたいなのが、うんうんうん、このままどうする、続けるどうするみたいな。はいはいはい。それをね、どっかの喫茶店でね、話してきてるの。どうする、もうどうなのみたいな。で、最終的に、まあ、じゃあここまでということで、みたいな感じで決着をつけた気がする。まあ、あまり発展性がないなって、その疑い感じたんだろうね。大事な決断だよね、そういうのはね。そうなんだよ、そこで。だから、まあ、その彼女は、なんか、うん、最近結婚したらしいですけど。あれ、それさ、うん、なんか、あの、遊園地かなんかで。あお。それ、トークイベントで話した話だね。あ、そう話してたっけ。そう。ね、あれ、北海道かな。いや、結構前だよ、もっと前かな。なんかのトークイベントで、その、遊園地に、で行った時に出会ったんだよ、みたいな話した。あ、そうそう。俺は、その、野郎と二人で、ああ、なんか、この遊園地、なんか夜景がいいらしいからって、男二人で、その、じゃあちょっと見ていくみたいなので、男二人でその夜景がいいという遊園地をちょっと回ってたの。うん。ちょっと寒い中だよ。うん。で、回ってる時になんかふと視線があっと思ったらその女の人がいて、うん、あってなってその人が結婚したよみたいな話したらはいみたいなあそうなのみたいなのでじゃあねみたいなじゃあねみたいな感じで、はい、帰ろっつって帰った。切ねー。大阪で話してたんだその話、うん、っていう話がありましたっていう。切ねー。そう、俺は何してんだろうと思って。いや、向こうからしたらすごいよね。うん、え、ね、え、何してんの、向こうも何してんの。まあ、後輩のことも向こう知ってんだけど。ああ、知ってんのか。そうそう、大学時代に一緒だった人だから。だから、なんか、もう、わーみたいになったわ。ああ、でもなかなか見ないよね、男2人で遊園地って。そうでしょ、なかなか見ないでしょ。俺もなかなか、うん、どうなのかなと思いつつも、まあ、でもまあ、その、夜景あんま見ねえしなと思ってさ。なるほどね。そしたらこの低たらくだよ。終わったわ、もうあの日は。あっちゃうもんなんだね。あの日ほどなんかもう、俺ってわけわかんないな、もう。あーって思った日はあんまなかった。俺の人生何なんだろうみたいな、その。そうだね。そう、たまたま行った時に、たまたま昔の彼女と出会い。やだわー。そんな話になるっつうのがもうほんと地獄のような話。地獄だね。すごいね。そうなんですよ、皆さん。結婚できたからよかったじゃないですか。まあよかったね。よかったんじゃないね。元の話は何だっけ。ああ、この話か。別れろ、うん、あいや、それがいいんじゃないかな。別れろ、別れろ。あんまりね、うん、そう思っちゃってんなら、うん、よくないような気がするけどね。めったに立派にはならないから、そういう夢追い人は。そうだね。やっぱ、そう、四苦八苦して進んでくもんだから。そうそうそう。それを、だからそう、向こうの考えとしてさ、やっぱ、なんとなく男でやっぱ多いのが、うん、まあ、古い考えだったかもしれないけど、やっぱ自分がどうにかなないと結婚ができないみたいな考えの人って多分やっぱ多いと思うの。俺もそうだったし、うんうん、だからやっぱ何かしらでそのね夢を追い続けてしまうっている状態だと思うから。そうだね、うん、なかなかその人に対してちょっとね現実を見なよって言ってもね、うるせえっつって、うん、そうだね、なるほどね、やっぱなりがち。いろいろ考えるよね、その経済面だとかさ、まあ主に経済面が多いのかな、うん、まあそうだろう、安定求めたいとなるから ね、うん、
でやっぱね食わせたいってね、うん、思うわけだから男側は。そうね。なんかこうある程度ね、うん、ライン超えたらじゃないけどっていうのは、ま、間違いなくあるよね。そういう夢を追ってる時はね。男なんつうのは本当ね。まあ、男に限らないのかな。女性もそうかもしんないけど。そうだね。鍋は、うん、そういうもんだからね。そういうもんだから、うん、なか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 。難しそうだよね。難しい。そうね。その時に結婚ってなると、うん、結構やっぱ難しそうだけどね。難しそうだね。うん、だまあ、いいんじゃね。そうだね。いいんじゃないですけど。思うけどな。うん、というわけで、お便りは以上ですが、少しおまめちゃんを紹介させてください。はい。うん、おまめちゃんとは皆さんが知っているおまめ知識を紹介してもらっているところですが、本当かどうかわからないので気になったらご自分で調べてくださいというコーナーでございます。そんなんでかし。ではとしおさん、男性のおまめちゃん、ほう、社長の皆様お世話になります。うん、お世話になります。僭越ながら唇に関するおまめちゃんをお送りします。唇、うん、唇、乳首の色と、うん、唇の色は生物学的に必ず同一色という噂があります。噂、うん、噂、つまり男性はともかく女性は唇の色をメイクで欺く嘘つきな方が多いので、うん、乳首の色が分かればその女性の本来の唇の色を知ることができる。いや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 、そっちそっちかい。本末転倒なんだよな、うん、やばいな。なるほどね。確かに女性はそのリップとかねグロスを塗ってることで、うん、唇の色は分からんと、うん、だけど乳首さえ見れば、うん、乳首にはそんな塗らないからね。そうだね、リップ塗らないでしょ、うん、塗らないでしょうね。なので乳首の色が分かればその人の本来の唇の色を知ることができると。いやー新発見ですよこれは。新発見ですよ。なるほど。色が分かりゃもうその前に見てな。いやでも唇の色はね分かんないから、ね、分かんない。まだ吸い取るしかないから、うん、まだリップ塗ってるからね。そう、吸い取るしかないから分かんないよ、ね、なるほど。これはもう皆さん参考にしていきましょうよ。そうか、ちょっとだから言えばいいんだよ、唇の色知りたいから乳首見せてくんないっつって忙しいんだよねっつって てかなんで唇の色知りてんの。そうだよそこなんだよそもそもは。そうだな、確かにそうだな。年をどうしたこれ、なんかちょっとあれだな、なんかちょっとうまく響いてないらしいぞみんなに。響いてねえっぽいな。どうしよう、年をおかしいな。逆なんだ だよ逆なんだよ。続きまして、はい、チンチンは熱いことだよ、三男性の方。はあ、あーチンチン、チンチンね、お三方こんばんは。はい、人の体に関するお豆ちゃんを一つ。ほう、人は亡くなると、うん、少しずつ体温が下がっていきます。うんうん、これは警察などが検視で、死亡時刻を死亡推定時刻を割り出すためにとても重要なことです。なるほどね、確かに聞くよね。うん、うんうん、では、その体温を測るためにどのようにしているのかご存知でしょうか。お、ん、実はアナルの中に体温計を入れて直腸温度を測るのです。直腸は体の中心に近く、また外気などの影響を受けにくいので、その温度を測るというのが理由になります。うん、私はどうしてもアナルに体温計を突っ込まれたくないので、いつか死ぬときは病院で家族に見取られながら大往生したいなと思います。知らねえよそんな理由は知らねえよ。でもそうなんだね。やっぱそこの温度が一番、やっぱ一番把握できるのかな。うん、そうなんだ。あったかいんだろうね。まだなぁ、アナル入れない。アナル、そうだね。まあでも死んでるから別にいいんじゃない。死んでるからいいんじゃない。死んでてもさ、アナルからちょっとなんかやだな。まあね、女性の検視官かもしれないからね。ああ、なるほど。したらもうちょっと恥ずかしいね。死ぬ前に死んでるんだよな。そうだよ、死んじゃってっからな。上から見てたりすんのかな、やっぱ死んじゃうと。まあだから、その離脱してる時にはさ、うん、うん、あ、見てるかもしんないよね。あー、アナルアナルっつって、うん、誘白書みたいな。あー、そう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 、なる可能性はまああるわけだよな。あー、そっか、上から見てたら恥ずかしいね。多分笑っちゃうな自分のアナル入れられてたら。
そうだね、ではラスト、はい、チンチクリンボーイさん、男性の方のまめっちゃん、チンチクリンボーイ、どんちゃん、ペイちゃん、テッドちゃん、こんにちは。おこんにちは、こんにちは。今日は建築と不動産のお仕事をさせていただいているチンチクリンからのもめちゃんです。ほう、それは、うん、フローリングのへこみを直す方法です。あれ、お割といいやつじゃない、例えば重いものなどを落としてしまい、うん、フローリング、クッションフロア等がへこんでしまうことってありますよね。いや、へこむ、うん、その時はまずへこみに水を吸うてきたらしい、固く絞った布、雑巾などを二つ折りで置きます。違う、布巾だ、布巾を二つ折りで置きます、うん、固く絞った布巾ね、うん、次に低温のアイロン100度前後をその上から10秒ほど当ててください、うん、これだけでかなりへこみは目立たなくなります。へえ、そうなの。なぜへこみが戻るかというと、うん、木の材質であるセルロースが熱で水を吸収し元に戻るからです。膨張するってこと？ただ、うん、かな？ただセルロールの繊維が、セルロースの繊維が壊れてしまってるものは治りませんので足からです。ああ、繊維がそれ壊れてる、うん、壊れてないの判断って簡単にできんのかね？戻んなかった時、やってみる、とにかくやってみるしかない。なるほどね、うん、あ、それではバイチャーと。へえ、なるほど。確かにへこんでるとこあるけど、俺のこれいけんのかな、そういうので。まあでも損はしないよね、多分ね。まあ、変な、変なならねえよな。色変わっちゃうとか。アイロンの跡ついちゃうとか。ああ、ね。そうなっちゃう、逆になっちゃうみたいなの嫌だよね。ね、すげえへこんでいくみたいなね。なんかそっちに合わせる。ブツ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 ってなるかもしれないけどね。まあでもちょっとまあ、そうだな、借家でね、なんかそれでもしさらにひどくなったらっていうのはあれだけど、まあ持ち家の人とかちょっとやってみてもいいかもね。そうだね、持ち家だったらね、借家だとちょっとなんかね、責任は取れませんからね、これね、皆さんやってる、やってても知れませんよ、うん、知れませんからね、自己責任でお願いします。自己責任です、全部すべて、うん、そうですよ、ね、ということでお願いします。というわけで今週は以上となります。以上です。はい、メールの宛先など、動画見てる方、下の番組説明概要欄にすべてのお便りはこちらというものあります、ここから必要事項を入れて送っていただければ届きますので、ぜひともよろしくお願いいたします。お願いします。何か他にございますか。まあ、今週トークイベントなので、はいはい、お越しになられる方は気をつけていらしてくださいと。なんかテッドさんがスマチケうんぬんつぶやいてなかったっけ。つぶやいてた。そう、うん、今回 E プラスさんなんですよ、チケット委託業者が、うんうん、で、うん、E プラスさんのねスマチケっつうのがあるんすな、はあはあ、スマチケっつうのが僕もちょっと分かってない部分もまあありつつも、うん、ありつつも、スマチケとはアプリにチケットをダウンロードして公営日にスマホで入場できるサービスです、はあ、まあ、要するにチケットが携帯電話の中に、スマートフォンの中にあるよみたいな。なるほど。で、それを、で、購入した人も多いと思うんだよね。はあはあはあ、うん、で、それをこう、もぎりの人に見せて、もぎりとかそこを多分シュッてやると、チケットもぎったよみたいな。はいはいはい。シュッてやるんだ。そう、シュッてやるんだと思う、多分。やってもらうんだと思う、うん、アプリがチケット代わりになるってことか。なので、そのアプリ、もしスマチケで買ったよって人は、E プラスのその、アプリをダウンロードしておく必要があるわけですな。はあ、はあはあはあ。そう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 。なのでまあダウンロード忘れないでねと。なるほど。いうこと。あと入場するときにはその画面を見せておいてあげるといいよっていう。うん。ことです。なるほど、うん。そういう感じです。はい。お越しくださる方よろしくお願いします。ぜひぜひよろしくお願いします。うん、お願いしますよ。ということで今回の雑談第217回以上となります、はい、それではまた来週お会いいたしましょう。さよなら、バイバーイ。